ちゃんと話を聞いてちゃんと解決するために通常枠にしてます。やっぱね、あんま荒れすぎてもかわいそうなんで収集つかなくなるんで、正しい情報だけ教えてください皆さん。はい、いじめ配信はしたくないんで、ね、はい、アンチに荒らされちゃうん で嫌いな人も正しいことを教えてください。それが大切になってくるんです。で僕はいつも TikTok で通常枠なんで、通常枠に慣れてるんで、はい、で TikTok のリスナーも不快な思いをしないんじゃないかなと。多分2年ぶりとかにしたと思う。2年ぶりとかあんましないからね、通常。まあ、何でもできるんでね、僕は。そう、間違った情報より正しい情報、救いようがないと判断するかもしれないし、救いようがあるんだ、あるんだとかね、やっぱ救ってあげたい。それはちょっとかわいそうな。いや、僕飲めるなら飲みたいんですよ。不正受給って言ってる人もいるし、不正受給じゃないって本人は言ってるし、ね、そこも明らかじゃないからね。アンチしてる人もソースください DM で、俺は真剣に乗り込んできた、で、かえちゃん TikTok バン、嘘でしょ、かえちゃんもうバン、配信してる。一回落とされてた10分バンだね。でもう一応ワンライブの顔なんで、もう本当にこれ以上イメージ下げないでねっていうのはちょっと伝えといて、ワンライブのイメージが下がっちゃうからね。で TikTok って俺もうクリーンだから、めちゃくちゃとにかく。で月末か来月始まるイベントに選ばれてるから、なんかレジェンドっていうのに選ばれてるんだよ。で2ヶ月でTikTok のレジェンド配信者に選ばれちゃったんだよ。それ影響出ちゃうからあかんで。花屋が話し合い、花屋にも電話しよう。花屋にもね、俺が間に入ることってどうなるのか見てみないと。言うてね、相沢浩喜ちゃん俺にはすごくいいから、ね、だから人の情報より自分の目で見た情報、これを大事にしてるんで、浩喜ちゃんもね、ただの馴れ合いじゃないから、それだけは言っとくよ。ただの馴れ合いじゃありません。もう嘘をつかれるともう徹底的にやる、徹底的に、正しい情報だけ信じるんで、リスナーさんも協力してください。バーバリーの帽子、これはもらったね、みつちゃんに、ちょっとみつちゃんにもお礼しに行かないといけない、忙しいよ、マジでやることが多すぎる。
リスナーさんちょっと待ってね、大阪着く15分ぐらい前に熟睡してね、15分で起きることになってめちゃくちゃ機嫌悪い。ちょっと落ち着くから、今の機嫌だと八王子殴っちゃうから、ね、ちょっと今落ち着かないといけない。寝起きで機嫌悪いから、八王子殴っちゃいけないから、殴っていい、で話し合いの場所をあそこにする。カガーバーの、カガーバーじゃないわ、もう一個あるじゃん、どこだっけ、あそこ行く、人も多いしね、どこだっけな、あんじゃん、あんつぶ行かない、あんつぶって静かだよね、で飯も食えるかな、あんつぶだったら。あんつぶ移動しますか、ちょっと。カリちゃんのお店は行ったことないな、近いの、新大阪駅から近いとこがいいかな。カガーバーはどうだろう、カガーバーどうなんだろう、カイちゃんの店いい、カイちゃんの店行ったことない、近い方がいい、近い方が、西成なんだ、西成って近いの、静かなとこがいいよ、静かなところが、でカラオケとかワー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 、他の客がワーワーしてるとこは絶対ダメだから、まあ、できたら移動長いとあれだから30分ぐらいがいい。あんつぶカラオケあるけど人気ないからガラガラでしょ、ギリバーはカラオケないけどわちゃわちゃしてる、あれだ、あんつぶでいいかな、本来なら今日はね、かえちゃんがいる予定でしたけど、かえちゃんいないんで、はい、ジジイさん、一言あります？ようこそ大阪へ、ようこそ大阪へ、ようこそ大阪へ、で、リータ君、ようこそ大阪へ、で、ようこそ大阪へ、こうちゃんね、はい、で、こうきちゃん、よろしくお願いします、こうきちゃん、今日、綺麗じゃない？ねえ、ハリタンです。ハリタンです。ハリタンも同行する？じゃあタクシー2台でまず移動するからチーム決めする？はい、チーム決め。はい、あれ、トシちゃん？トシちゃんも飲み行こうか、久しぶりに。飲み行く？聞こえないふりした。なんでしょ、こんな来たの？ん？あんたどういうとこ行ってんの？で飲み行こうかって言ってんの。トシちゃん行こう。行かないの？首。行って行って。ん？私の無敵。じゃあ女行くって。一緒に行く？私行く。あんたは休むか。なんて？部長。いや部長、二人は。あんた休むか。休みは休みだよ。一緒に行く？行く？トシちゃん。うん。タバコ吸うの待っとくわ。みんな帰れてさ。誰？名前わからんけど。コウキ。コウキちゃん、トシちゃんに挨拶して、いや、もういいわ、もういいわ、もうええわって、あんたが聞いたんや、トシちゃんが聞いたんじゃん、聞いたんじゃと、答える、なんで俺が答えるの、直接挨拶したんだからいいやん、もう結構喋りました、あ、ほんと、そうそう、トシちゃんタイプ
どう正直言ってごらん。やめてよ。うん、やめて。タイプ、やめて。タイプ、いや、ダメだ、やめて。そのことばっかりだ、あんたは。うん、もうやめて。家連れてこうかとして。いや、あんた、やめて。うん、家連れてこう。あかんって。あかん。あかん、じゃあいい、じゃあ、一人ぼっちでいい今日も。いや、俺は。何？ん？やめて。一人ぼっちでいいなね、じゃあ。ちゃんと帰ってね、酔っ払わず。だだこねず。わかった？それたらあかんやん。あ？どっちやねん。どっちやねんねんわ。え？トシちゃん、どこ行きたい？あんつぶ？カリちゃんどこ？どっちがいい？いやいや。どこがいいの？いや、俺もう南出る気になったけど。ん？ちょっと分かってよ。出入り禁止？うん。大丈夫だ、俺いるから。なんでよ、俺がいるから。なんで分からんだよ。俺がいるから大丈夫だよ。いや、俺がいるじゃねえよ、それは。川上は全然人間が違うんだよ。何？出禁なの？あ、そうよ。本当に？うん。じゃあ社長に確認しようか。知らんでよ、そこまで。迷惑かかるよ。かからんよ。社長やめたったらやめ。今こうやってやってるのが迷惑かかってる。やってるのマークが違うんだよ。今こうやってるのが迷惑。迷惑かかってるから行くぞって言ってんの。もうだったらこねんでも行こうか、あんつぶ。なんであかんの？何？何？ハリちゃん。ハリちゃんがおるから何？あと言わんとってや。なんでそこまで突っ込むの？言わない言わない。何？言ってごらん。行かないの、あんつぶ。あ、二人でデートしたいってこと？っていうの分かるけど。言ったら黙って言えてるから。ん？分かってよ、そのくらい。言ってごらん、誰にも言わないから。いや、言わないって絶対バレるから、これ。言いなよ、早く。いや、あかんって、ダメって。どうしたの？ハリタンとどうすんの？いや、どうすんじゃないんだよ。ハリタンに何か言われてるの？いや、言われてないけど。どうしたの？もうええわ、もう。じゃあ行かないの、トシちゃん。どこへ？あんつぶ。あ、なんであんつぶでんの？ここに仕事かなんて言って、どこ行くつもりの？今からあんつぶみんなで行くから。ええー。それはハリちゃんで許可もらってよ。ハリちゃんの許可もらえばいい？うん、うん、俺お金もないよ。お金払ったるわ。いや、ええって。お金払うよ。いや、マジであったんだけど、今日年金だったけど、うん、救世主じゃないんだよ。うん、いいよ、俺が今日はね、ご馳走するよ。いやいや、久しぶりだから。いや、それであかんで。かやちゃんに頼む。またさ、かやちゃんに01社長に返せってくんだよ。7万個だけ。そんなこと言わない。え、あのコメントがリニューアルされたから見て、ほら、もうタヌキいなくなった。あんた社長だったらさ、来てもせえよ。タヌキいなくなったから。いつも常に出てくるよ。何？社長。行こう行こう。みんな待ってるから。行くんやないか。もう行くで。ハリタンも行くね。ハリタン許可がいるって言うけどいい？トシちゃん。行こう。じゃあトシちゃんチーム、ハリタン、ハリタンとコウちゃん、リタ。うん。で、コウキおいで。コウキ、マリオ、ジジ。タクシー乗るから。タクシー。アンツブ来て。アンツブ。アンツブ。ちょっとみんな縦に並んで。全員縦に並んで、後ろのやつにも伝達して。縦に並んで。縦に並んで。並んでる？はい、大丈夫です。うわぁ、にぎやかだな、今日は。こうちゃん、よくやったな。よく人集めたな。あれ、くるくるしてるわ。ありがとう。ゼロワン会長、ありがとう。あれ、くるくるしてる。まさに。ちょっと待って、くるくるしてる。何人いる今？7人。うん、かえちゃんいたらね、よかったんだけどな。クソパーティー言うな、ルナコ。最強のパーティーや。みんな大手になるんや。さあ、行くぞ。
何いる？アホパーティーいるな。7人ぐらいいる。8人って乗れる？8人、あこれどうすかね。あいつはネタ後悔する。何が後悔する？知らない人いない？みんな知ってるよ。4人ずつ。4人は OK だよね。マリオ、はい、マリオお前向こうと変われ。向こうと変われ。一人変わって、はい、向こうタクシーで払ったり。わかりました。誰と変わってる。マキウチいるよ、うん、マキウチ正面。これもう黙ってあげて。また揉めるから、切れるからね。ハリタンが場所を作るんで。ドラクエ、うん、ドラクエだな。バチなんで仲間増やしてね、戦って。アンツムの住所調べて、ジジ。もう大丈夫です。大丈夫、頭入ってます。早いな。よし、コウキちゃん前乗って。女の子やから。よし、男ども後ろ行くぞ。よいしょ。いや、これちょっと堺筋見てら。世界筋のミステラですね。はい、後ろドア閉めてよろしいですか。はい、ライトオン。あれ暗いわ。ハマれ。お坊ちゃんでよかった。どれぐらいですか、アリスなんすか。すいません、大きい方3人で見ると思いました。運転手さんどれぐらいですかね。あ、着くの誰がこれ音で聞いてるの。音出して。後期、うん、声出して聞いちゃダメよ。15分か20分ぐらいで。じゃあリスナーさん、後期ちゃんが抱えてる問題から聞いてこうか。すごいなんかアンチが多いじゃん。あ、はい、何について。ちょっと待って、リスナーさんに聞くから。ちょっと聞き込み調査入るから。みんな何にそんなに怒ってるんですかね、うん、でそれを1点ずつ解決していくから。リタメモ。リタ君今言ってない。誰だ。ジジメモ、はい、うん、知らぬ知らぬ。俺も知らないんだよ。いつも何を叩いてるの、うん、そんなに。一番不正受給問題。あ、不正受給はしてたんですね。うん、してないって言ってるよね。でまだそれを言われ続けてる。うん、いや、ハリアンさんに聞いてくださいじゃなくて、リスナーさんに聞いてるんですよ。うん、不正受給。はい、2番、慢性疲労症症候群。慢性疲労症症候群。慢性疲労症候群っていう、叩いてる人は嘘をついてるってことです。だけど病院の診断書は出てる。うん、病院の診断書を出してる。診断書で。うん。詳しいよって今聞けばわかるじゃん。病院とグル？ん？診断書を出した病院とグルってこと、モグさん。
ソースあります？虚言っていうのはどのことに対しての虚言なのか、市役所への根回し、不正受給を隠蔽するために市役所に、ね、根回しをしてるってこと。それって行政の問題、大問題ですよね。それを申し向けたとしたら行政で3番、ユマルの携帯破壊事件。ああ、見てた、うん、それはもう本当にどの時点でバレてたか本当にわかんないです。あのコウキさん、今ね、はい、聞き込み調査してるからちょっと待ってくれる。反論は聞きますから、イバンちゃん携帯破壊。4番、和製ちゃんへの嫌がらせ。やってますな、和製ちゃんへの嫌がらせ。で働いてる。結局お前全て嘘だろってこと。うん、嘘ってことでしょ。あ、誠さんお疲れ様です。そんなこと言ってるけど全部嘘ついてんだろって叩いてるの。でもしね、閲覧のためにアンチ集めてね、配信して実際コウキがね、嘘じゃないのであれば、これいじめだからね、みんな。そこをちゃんと見極めてあれしてかないとね。で、いろんな配信者がこぞってね、上から目線で話す問題は救えますか。で、ちょっと通常枠にしてるから、上から目線、タヌキに煽られなかったら普通に喋るんじゃないの。どう、うん、上から目線問題ね。上から目線問題、うん、いじめられてると感じはないですっていう人は、正しい事実で意見を言ってる分、いじめてる感覚がないってことね、でも客観的に見た時にね、ずっと連投コメがずっと続くっていう状態は何も知らない人からしたらもういじめみたいに見えるよ。どうですか、あの状況は。で、ふわちって基本的に米番になるから連投とかできない、できないじゃん、本人がいじめられに行ってる。政治に対しての暴言、いじめられるって玉じゃないです、まあ、本人はそういう感覚がないかもしれないけど、コウキちゃん泣いたりもしてるんでしょ。泣いたりも、あれいじめにね、見える人もいるから。コウキちゃんもなんかネタにしてる人がいてコラボ枠やってるとオラーって乗り込んでっちゃうからね、余計火種が燃えるよね、誰のアドバイスも聞かない。みんなが親身に、例えば政治とかが親身に教えてやってるのにアドバイスを聞かないってことね。
だったら聞くなよって話だからね、それは。それは一理ありますかね、その辺でいいです皆さん。ちょっと まずあれば、で花屋っていう人が主にアンチ活動してるの。花屋さんはどっちなんですか、花屋は。代表的に叩いてる配信者名前挙げてこう。花屋アイラ誰、みんなアンチ活動してる配信者。花屋、花屋って元喧嘩突者ね、ツイキャスの。花屋とアイラは仲良し、まあそれ見たことあるけど。あとは、誰があれしてるの、アンチ活動、中村も、中村、花屋さんはアンチではありません、事実を伝えてるだけ。なるほどね。CZね、新社だから花屋とか口が立つからね。イギリスはどっちがあるんですかね。まあこれに毎日わーわーヘイト向けらしたら、まあ荒れるわな。どんどんアンチも増えてくね、で大事な部分に関してリスナーさん、事実かどうか花屋と光輝が言ってることが、で後期ね、はい、事実であれば認めて謝ることも大事だよ。あ、そうです、ね、うん、もちろん、はい、ね、はい、でまず俺に会いたかった、いろんな話をしたかったっていう部分は、うん、こういう部分、やっぱ今の自分の置かれてるふわっちでの状況とかの話。そうですね、でしょ、うん、だったらしっかりと解決するように話していかないと。そうですね、いい、はい、うん、お願いします。リスナーさんもちょっと協力してもらってね。そうですね、はい、こよくんに正論言われてブチギレ。そうなの、そんなことあったの。いや、ブチギレというか、それに関しては、せいじさんとリリーさんと機長さんと、うん、あの会ってコラボしていただいているときに、うん、あの別にこっちからお願いしたわけじゃないのに、うん、言ってたから、うん、でもそれは違うでしょっていうふうに、うん、あのリリーさん、せいじさん、機長さんに、うん、あの動くように指示したんですよ、彼が。誰が？東京からこうやったら、あの確認取れますよみたいな、その不正受給かどうかを、うん、でも、もうリリーさんも誠司さんも区役所で話聞けなかった時点で、うん、もうあのそれは無理やなみたいな感じになってて、別の話をしている時にそういうことがあったん で、うん、で自分は東京から、じゃあ誰かが私の病院について行ったらいいとか、うん、3人に指示をした感じになったので私は怒ったんですよ、うん、それは違うでしょう。結局その小よくんのやり方で調べたの。いや、何もしてないですね。だから誠司さんがじゃあ小よがやったらいいやんって言っても、うん、私が小よくんにあなた来るの東京って聞いたら、いや来ないって言ったので、それはおかしいんじゃないっていうことを言いましたね、天下放送寄せられるような勝負あるんだよ。これはね、もうこんだけ通報も行ってるしね、ふわっちやってるのバレてるから、はい、ね、だからこうきちゃんが言うに昔、うん、生活保護はあれしてたんでしょ。はい、受けてました。
うん、で今は受けてないってことなんでしょ。受けてないっていうか今医療補助だけもらってるので、うん、それはまあその生活保護の一つの、うん、社会福祉やから、うん、一応保護状態ではある。保護状態ではある。その医療福祉っていうのはどういう病気でもらってるの。慢性疲労症候群っていう。慢性疲労症候群っていうのを、はい、うん、でも医療費は、うん、役所と医療機関がやり取りするので、うん、私に介在するお金は一切ないんですよ、うんうん、全て分かった。今聞いてるんですよ、うさてちさん、うん、聞かないと分かんないでしょ。中立な立場で聞かないとね、初めから嘘って決めつけて聞いてた場合はね、うん、やっぱヘイト向け配信になっちゃうでしょ。じゃあ、うん、その慢性疲労症候群っていう部分で今受給受けてるのは生活保護じゃないんですか。はい、あ、だからその生活保護の中の一部ってことは生活保護ってことですね。はい、そうですね。はい、うん、じゃまず生活保護を認めましょうよ。そうですね、コウキさん。はい、うん、もう誠司さんの枠で認めたんですけど、うん、まあ、で今までは生活保護ではないっていう言い方をしてたからね、コウキさん。あ、はい、そうですね、うん、そうだよね。かなり前ですけど、もう1ヶ月ぐらい、うん、俺もそうやって聞いてたから、それはね、生活保護であればちゃんとごめんなさいしないとね。そうですね、すいませんでした。うん、そこを嘘って言われてるわけだから、はい、うん、うん、ということで今ね、認めた上で謝罪がありました。まずね、うん、生活保護は受けてます。はい、ミッテラス、ね、もう坂井筋ですか。これミッテラスですか。はい、今のは、じゃあここで今のは謝罪です。はい、うん、よし、ちょっと字払っていて、はい、うん、うん、政治に関してね、領収書いただけますか。はい、ありがとう。500円からで。そこで大事なのが慢性疲労症候群。はい、慢性疲労症候群なのかどうかでしょう。でも診断書もらってるからね、それは。うん、ちょっと持ってて持ってて、はい、うん。領収書もらった。もらいました。慢性疲労症候群とはそこではね。右右で、コウキちゃん、慢性疲労症候群の診断書はあるの。今ないです、ね、今はない。それは用意できるの。危ない。自宅に行けば危ない、うん、自宅に行けばある、うん、でそれは配信で見せたことあるの。ああ、自宅に行かなくても、うん、アイラさんに LINE で送ったんで、それ見せたら。誰に。アイラさんに LINE で送った。アイラさんにそれ送ったやつ見せた、うん、アナヤさんとナツキちゃんの話で、ちょっと連絡取れる。 俺とナツキは多分知ってると思う。 LINE、 アナヤちょっと LINE 知らないな、うん、書類ちょっと見よう。ジジ、わかる。アンツブ、アンツブ、わかります。慢性疲労症候群はどういう症状なの。喋ってる。LINE してね、夏木、ね、おいしいか。赤字を巻き込む。花屋のLINE教えて、夏くん。こんなに歩き回れない。
仕事もできない。ちょっと着いたらググるわ。そうなんですか。絶対連絡行かないようにしてほしいから。ん？病気関連とか絶対伏せてほしいと思って、全く伏せてセーフ入れるのが配慮して配信してくれたのに、花屋は無理やり突っ込めて、もう医療機関に電話されてるんですよ私。だからもうそういう嫌がらせされたら困るので、私はあの責任問題になってくるんですよ今度。病院の先生と私の。じゃ花屋に送ったってこと？え、送ってません、誰も。勝手に調べたんですよ。勝手に調べた。花屋 LINE 送れる？え、私知らないですよ、花屋のこと。最近さ、Twitter 相互じゃないと無理でしょ。あ、私、あの鍵アカやから全然関係ないです。いや、今花屋がいるんだけど。で、俺には見せれる？あ、もちろんもちろん。で、配信では映せないってことね。あ、絶対無理です。はい。これ、ついてから見るね。あのつぶって、オスカルまで行ってすぎやん。すいません。これ8万じゃない。行ってろ。で、夏木は来るんじゃなかった？あ、もう絶対無理ですよ。ん？警察ですよ。また揉めたの？絶対に無理。ん？ゼロワンさんでも絶対に無理です。揉めたの？また。警察ですね。え、また揉めてるの？2人。はい。次の日に裏切った。何してるのジジイ。え、もう警察に言ってるんですよ、花屋と夏希。夏希 も喋れないですよ、無理です。なんで夏希と揉めたの？あのね、私おとつい、ペンギン枠でヨシさんゴミ拾いの乾燥枠やろうとしてて、ゴミ拾いの乾燥枠、はい、それで、ミヤトスが絶対するなって、もう言うたら縁切ったから、もう絶対配信でも、ゴミ拾いの企画をしてるとき、そうそうそう、配信でも、もうリアルの生活にももう関わってくるなって言って、絶縁したんですよ。だけども、嫌がらせてきたんですよ、誠治さんにけしかけやろうと。だから、もうそれでもすぐ交番に言って、警察。いや、嘘だよ、もう治安悪すぎだろ、ふわっち。だから、私も本当に関わりたくないんですよ、もう絶対無理なんですよ。何回も許したんだ。ゴミ拾いのあれをしてるときに何？そうです、リアトツに来たんですよ、顔も見たくないんです。夏希がリアトツ来たの？はい、そうなんです、私をしかも映しながら。夏希が、はい、その時は仲良かった。え、もう違いますよ、だから私がもう関わりたくない。違う違う違う、仲悪くなった原因を。あ、だから私の個人情報とかをまずイキリストに打ったりとかして、もともともう絶縁って言ってたのに何回も謝ってくるから許したんですよ。だけども山田と222ちゃんの前で、もう絶対裏切らないって言った次の日に、愛田さんの枠でまた嘘ついたんですよ。だからもうダメなんですよ。アイラさんの枠で嘘をついた、はい、私がそのお友達のバーベキューになったとか、私が精神病を抱えてるとか。精神病を抱えてる、そういう嘘をいっぱいつくって。精神病ってどういう病気？統合失調症。統合失調症、はい、統合失調症じゃない。だからもう無理ってなった、はい、だからもう無理です。もうどう頑張られてもそれは無理。夏希、は無理ね、はい、俺が話聞くのはいいとこでしょ。あ、もちろんもちろん、でももう合わされるとかもう本当に無理なんで、もう警察です。合わされたら警察、もうどこ出たら警察も、ね、警察ももう姿見つけたらすぐ言ってくださいって言ってくれてるんで。何が？警察に110番していいって言われてる。警察に行かれたのいつですか？おとついですよ。おとつい。どうそうなの？揉めるの？揉めてばっかりなの？コウキちゃん。いや、知らないです。私から仕掛けたことないんで。めちゃくちゃ揉めるやん。次から次へと。でも私から仕掛けたことないんでね。私から仕掛けたことない？はい。どうも。あ、どうも。ビッグです。久しぶり。どうも。お前ちょっとテーブル片付けるんで、はいはい、テーブル見てもらったら。なんかうるさくない？いっぱいいますね。いっぱいいますね。どうやろ
ダメだこれ、アユバーか。歌っとるで。アユバーですか。アユバーこれ。アユバーじゃないじゃないですか。これアユバーじゃない。画面見ていきましょう。うん？画面見ていきましょう。後ろから。何の歌これ。ここじゃちょっと聞き込み調査できないわ。カーカリバー行ってみる。あ、アイさんいないっす。ちょっとうるさいわ。ただもうします。一応ここで待ち合わせ。待ち合わせ。はい。待ちます。と下行って待とうか。誰が？みんなですね。全員帰る。はいはいはい、本当？じゃあ行けるかな。リスナーさんとか。あ、いや、まあもう出るから。あ、そうなんですね。わかりました。すみません。出てから入ります。宮部さん。で、こうきちゃん、嘘をやめてね一回。あ、嘘はつかないですね。うん。とりあえずは、まあ、生活保護の件に関しては、まあ、嘘をつかれてたかな。うん。ってなると、そういう見え方しちゃうけど、ちょっとね。もう、コウキちゃん、全部認めよ。何がですか？言われてることに関して認めて。私全部本当のこと言ってるんで、何も嘘ないですよ。何を認めるんですか？でだ、あの生活保護じゃなかったって。いや、それは私も知らなかった。私も知らなかった。はい、停止中と私は思ってたけど、うん、詳しく説明してもらったら、その医療費とか、医療費はまあそうですけど、うん、生活費も家賃補助ももらってない状態なんで、うん、まあその生活で、あの収入も全部申告してますので、過少申告なんかしてないですし、はい、でも今日もちなみに警察に電話してますよ。私警察に電話してる。はい、あの今日も花屋の役所に電話入れた。うん、嫌がらせの電話を。で、誠司さんにも聞いてもらったら分かりますけど、役所にリリーさんと誠司さんに同行していただいて、うん、その時にあの一緒に行ったの、区役所まで。リリーさんと誠司さんも、区役所の人の職員さんと、私がその誰を警察に言ってるかとか、そういう話もしたことも全部聞いてらっしゃって、配信で言えないことは黙ってくださってるだけなんで。配信で言えないことは黙ってくださってる。はい、ね、誠司とリリーが。はい、8人で。8人です。全部リリーさんとセイジさんの目の前で喋ってたんで、でも今の話だと自分が知らなかったっていう部分に関しては、自分のその何ですか、知識がなかっただけで、知らない部分で生活保護じゃないってみんなに言ってたわけじゃん。で、結果として知った上で、それをさっき謝りましたね。うん、嘘になってるわけだから。で、ちゃんと、まあ俺に別にね謝らなくてもいいけど、それを言ってるリスナーにしっかりと謝った方がアンチが減るんじゃない？そうですね。医療扶助を受けてるので生活保護です。すいませんでした。はい、でも私のプライベートだったら関係ないでしょ。うん、なんか関係なかったとしても、はい、やっぱあの発信する立場だから。そうですね。うん、発信する立場で発信してることが偽りがあったら、そうです、それリスナーも怒るから、はい、うん、それは訂正します。すいませんでした。で、一つずつ、はい、そういう骨をね、取り除いていくことが、はい、減らすことになるからね、アンチを。そうです、うん、今はね、ちょっとイライラするかもしれないよ。そうですね。うん、
でもなんか強がって嘘ついてる部分があったら一つずつ認めてね、はい、うん、でそうしないともうそれを言ってる人もどんどんエスカレートしちゃうでしょ。それが今の状態だから、はい、頑張るよ、もう出ます、すいません、お待たせしました、まあ、お待たせ、すいません、ありがとうございます。自分で喋らなきゃわからないことも多いんじゃない？ただ、うん、あの不正受給というのはやめてもらっていいですかね。私不正受給一切してないので。はい、じゃあ分かりました。でも不正受給じゃないっていうことに関して、慢性なんちゃら、ちょっと調べます。はい、何ですか、慢性？あのさっきの診断書。慢性、みんな何ですか？慢性疲労症候群。こちらですね。レモンでいいか。明日でも、あとで大丈夫です。うん。でこれ本名です。あ、そうです。これが本名。そうです。ですいません。これ完全に気になる部分あるんですけど。はい。まあちょっと待ってくださいね。マジで嘘やめてね。はい。でこれ上と下色違くない？うん。一緒です。この髪の色。一緒一緒。光で違う。いや、これは光じゃない。ジジ見てみて。これは光じゃないと思う。あ、でか、家に同じのありますよ。あ、光かな。家に光っちゃ光ですね。でも一番下は、ね、ね、まあ、暗いなっていう。あ、確かに。これ全体的に見ると、うん、そうだね。大丈夫だね。自宅に帰ったら同じのあるんだよね。これはまだバレてない。いや、もう全部貼られてますよ、雑貨に。貼られてる、うん、住所も全部。確かに家族の名前とかまで貼られてますよ。診断書はある、うん、確かに確かに、それが診断書っていうことですね。みんな、じゃあ乾杯。あ、はい、あ、俺待ちですか。体診察や、これなんて読むの、体診察や、これなんて読むの、体診察や、なんて読むの、これ臨床検査、臨床検査で客観的な異常が認められない状況で日常生活を送れないほどの重度の疲労感が長期間続く状態といい、その原因は、身体的なもの、精神的なもの全て含めて、患者には説明がつかない疲労が6ヶ月以上継続する。これ俺やん慢性疲労、これ俺じゃん。てか私ずっと疲れてんの、2年弱寝たきりや、うん、2年弱ずっと療養してて、去年の8月からやっと動けるようになって、うん、初め2時間の外出、だから4時間の外出ってしてて、体慣らして、うん、あの復活していってるとこだったんですよ。今めちゃくちゃ元気だね。あ、元気ですね、おかげさまで。でも、うん、寛解って言えるにはかなりのその期間、あの見守ってもらわないといけない病気で、うん、実際今年の1月から3月また体調崩してるんですよ。で半月ずつぐらい体が動かない時期があったりとかしたので、体動かなくても今は大丈夫なの。今もそうですね。あのでもあれですよ、配信外でもうちょっと配信してる途中ちょっとしんどいから切るねって言って落として、もう全然出てない時があるし、出てない時がある、家にずっといる時もあるし、気分でみんなそうじゃない。いや、まあ、そうですけど、だからちゃんとその私は5年前に診断ついてるんですよ、初めは、うん、で、初め半年寝込んだ時期があって1年元気だったんですよ、うん、でもまた倒れて、次1年半寝込んでるんですよ、うんうん、だからそういう病気なので、その医療扶助を外すのもちょっと
かなりあの見守り期間は、うん、自分も勇気がいるってこと、急に動けなくなる。逆にその何かあった時のために、うんうん、みんな揃いましたっていうことですね、うん、もうみんな飲んでるよ。あ、飲んでる、うん、飲んでる。乾杯終わったで、うん、乾杯終わった、はい、乾杯、いただきます。どちらも飲みな。お疲れ様でーす。どちらも、みんながみんな頑張って。ケッピー、ケッピー、もうそれ切っちゃえば、うん、配信で大丈夫やん。いや、それがあの役所と話して、あの住所バレてるんで引っ越すんですよ。引っ越す、うん、で、うん、今の住所のままやったら切れないんですって。今の住所なんで切れない の, あのそこのそこで借りてる。いや、っていうかその安定、6ヶ月安定した収入が継続してないから、うん、6ヶ月安定した収入が、うん、継続してないとあの安心して行政は手を離せないわけですよ。そうなの、で、あと何ヶ月ぐらいなんですか。本当は今月の9月で自動的に切れるはずだったのにもかかわらず、いろんな邪魔が入ったせいで、あの7月から収入だいぶ下がったんで、うん、で、もうまた猶予が伸びたんですよ。だって生活保護で今審査厳しくなってて、うん、行政からするとなかなかね、減らしたいばっかりだから、すぐ本人が、そう、本来ならね、本人の意思であればすぐ切れるでしょ、うん、切っちゃえばいいじゃん。そう、配信大丈夫でしょ。いや、無理でしょ。だってやっと1ヶ月、先月がやっとその収益になっただけで、うん、7月8月そんな収益になってないですよ。大丈夫だよ、先月初めて。俺いるし。そうですね、うん、だから一応今役所と話してるのは、私も新しい物件探して今審査入れてるんですよ、うん、で、新居に移ったら自動的に保険証も発行できるんですって。その言ったら家賃って上限が決まってるんですね、生活保護者の人って、うん、で自分で物件探すんですけど、今よりセキュリティが甘いところだと意味がないんですよ。私の場合何人もの人に家の近くまで来られてるんです。うん、うん、配信者何人も私に出会ったとしてきてで、家バラしてのも自分だからね。違いますよ。違うの。夏希です。あ、夏希が家をバラしたの、はい、イギリスに教えたの。あ、そう、はい、なるほどね、はい。じゃあ人間も選ばないとね。そうですね。それはもうですね、うん、本人が言って。うん。なるほどね。うん、じゃあ今揉めてる人はもうやめねえよ、関わるの。そうです、ね。前も言ったけどね。え、だからもう学習しないよね。イギリスはもうあれなんですよ。全然揉めてないんですよ。うん。うん、今夏希と花屋だけ。これはもう警察入れてるんで、本当に。うん。だからもう関わる気もない。だから花屋は今日も警察に。お前もバラしたやんけって。だから花屋は今日も警察に連絡入れて、本当に念書書いてって私何回も打診してるんですよ。リアルな生活でも配信上でも私に絡まないでって。でもそれを花屋が断ってる状態、警察署には行きません、配信ではやり続けません。音声ありますよ。慢性疲労症候群では胃ろう控除はもらえません。精神介助および四股の欠損などの場合です一歩してますけど。今の慢性疲労症候群じゃ生活保護もらえないって言ってる人います。うん、でもそれ行政が決めることなんで。行政が、うん、ありがとうございます、うん、そうなのですね。でも、もう切ればいいじゃん、もう。え、だからその方向でもともと動いてたところに、うん、もうすぐ切ろうよ。こんな問題にされてややこしくなって、うんうん、もうすぐ切っちゃおうよ、うん、そうゴルプラでしょ、はい、先月いくら稼いだの。40ぐらいです。 40? すごいじゃん、うん、もういけるよ。わお、ねえ、うん、もう17日一緒に行こう、役所。17日ですか。もうすぐ解除しよう、これ。あの、引っ越ししないとそれできないんですよ。なんでできないのなんかその一回区役所に一緒に行っていただいたら分かりますけど、うん、あの役所ってその人の命に万が一のことがあったらっていうすごく問題になってるんですよ。コロナの時に失業されて、うん、あの孤独死された方とか行政が間に合わなくて、だから結構その外す時もかなり慎重にあの話を聞かれて、本当に大丈夫じゃないと何かあった時のためにって自分のところの保身もあるんですよ、役所は。保身ね、うん、あの風評被害がやっぱ出るわけじゃないですか、うん、見放したとか行政がのせいで生きれなかったとか、うん、あ、でも、うん、やり方はあって、うん、まあ
自分今の家でも大丈夫ですと。家は引っ越しますよ、本当にバレてるんで。かなり来られてるから、まあ、それ自分的に嫌だから、それは行政に自分でも言ってるから、そういう心配をしてるわけだって、そういう心配させてるわけだよね。だから抜けようと思ったら抜けれるでしょ、心配はないという話をすれば。でも自分の中で納得ができないから引っ越すよって言ってるんですよ今。だから自分の中で納得できない、引っ越すようであれば、今日俺に会ってね、今の状態を相談するって言ったってそれは治らないよ。俺はあくまでも一番近い解決策を言ってるわけであって、それはもう打ち切った方がいいわけだから、そしたら少しは減るからね。そうですよ、リスナーさん。ただその打ち切りするにしても、あの役所がすぐには無理ですって言ってました。1ヶ月以上かかる。なんで？あ、1ヶ月以上でしょ、それは納得すると思うよ、リスナーも。そこが一番大きな部分だから。だからもう引っ越しをするのも決めてるし、もう物件新しく契約幕段取りに入ってるから、その時点でも終わりです。あ、もう今契約幕の、はい、今だって審査途中ですもん。審査ですか、まだ。で、審査落ちない？だから、あの、まあ落ちないでしょうけど、今だからその緊急連絡先とかと、あの連絡取ってもらってる最中だから、もう 何日か出ます。じゃあリスナーさんへの説明的に、もうだから打ち切る準備が始まってる。もう打ち切る準備始まってます、リスナーさん。で、これはもう今年中いける？え、もう今年中ですね。今年中、はい、で、これは嘘じゃない、はい、で、打ち切ったソースも出せます、あの個人でも出さないでもらいたいんですけど、俺が個人で、リスナーさん、そういう約束いただきました、なんで、この約束は適当に言ってない？言ってないです、そこが一番叩かれてる原因ですか、だって不正受給じゃないんですよ。やけど、そこをその私のアンチ側、首謀者は、名前も出したくないアンチ側は、あの不正受給って決め込んでずっと叩いてきて、行政、市議会議員、あの警察、全部に連絡入れたんですよ、マジでゴミみたいな感じで。捕まるわ。じゃあさっきのコメントにあった慢性疲労症候群じゃ控除もらえないっていうコメントはどう？あ、それは違いますね。もらえる、それは行政が判断するから。判断してくれる、今生活保護もらってるぞ、保険証はどうなるの？あ、保険証だから今保険証なくて、だからもう保険証がないの？今保険証なんですね。だから救急の時は、救急医療券っていう、あの対応できる医療券もらってますし、私は定期 の、 あの診断、定期診察だけやから、もう直接病院とやり取りしてくれてるんで、別に保険証なくても普段は困らない。じゃあリスナーさん、ここまでで嘘をどこだ、どこを嘘って言ってるの？これ真実なんでしょ、現状。いただきます。真実なんでしょ？真実ですね。あ、厚焼き卵3つ、はい、かなげます。とんぺ焼き3つ、とり炭火焼き3つ、で、唐揚げ3つ、これ適当に配ってください。わかりました。で、メンマとザーサイ3つ、これ早めに出してください。はい。大丈夫、美味しい。今頼んでくれた。ポイントの申請。じゃあ基本的に今生活保護ですよね。で、生活保護受けてる場合ってこういうふわって収入得ちゃダメじゃないですか。え、違うんですよ。収入申告したら別にいい。あ、申告したら OK なの。だって40万も申告するんです。いや、全部しますよ。で、私、あのふわっちのポイントも全部見せてて、会社にも問い合わせしていいですよって言いましたよ。会社っていうことは、ふわっちの運営会社にポイント紹介していいですよって区役所に言ってますよ。さらに仕事もされてるんですよね。いや、今は止まってます。先月から邪魔入って止めて3万円だけ、ポイントを残して3万円だけにしてるんだ。違う違う違う。ん？そんなことないですよ。そもそもが、じゃあ、フワッチに入ってるポイントをいくら申請したんですか？2回しましたね。2回した？いくらずつ？3万ずつ。
3万ずつ、そうだ、6万円でも全部口座に入ってるから、それも申請するし、なんでまとめてバッチリでこう、だってアイテムに変えてますもん。えアイテムに変えてますもん、ほとんど。でもポイントちょっと待って、ジジイ、はい、今大事なとこ、はい、アイテムに変える申請をしたってこと、うん、あ、違います違います、全然。3万円はあの口座に出てますけど、なんでそこまでセキュラに喋らなかったんですか。しょうもなくないですか、今。じゃあおかしいでしょ。相沢さんが嘘か嘘じゃないか、それ見ますよ。で、何で銀行、あの銀行振込の申請ですか。2回しましたね。3万円、うん、だから6万って、うん、それ見ますよ、リスナーさん。出せないですよ、画面なんかに。出せますよ、履歴残るんですよ。いや、画面に私出さないです。アイスです、僕は見るの。ふざけてんのって感じですか、うん、公開処刑ですか。で、違う、コウキちゃんがそうやって言うから言われるんよ。言ったでしょ、自分で、はい、3万円ずつ。疲れたくないことは言わない方がいいの。10月ですからね、これ今月ですね、うん。で、こうじゃん、これどういうこと。このやつ、このデジタルギフトってコンビニ下ろすやつ。え、違いますよ。ないよね。あった。これが1回でしょ。うんうんうん、で、入らんことはないって感じ。1回だけだった。1人だね。そうなんだよ。10月じゃない？あ、10月でもいいし。10月かな？10月かも。10月の初めじゃない？うん。これリスナーさん、ま、嘘ついてないね、これ。この子すごいで、40万ぐらい稼いで、6万以外全部アイテムに変えてるわ。爆投げしだよ、この人。1ヶ月30万ぐらい投げてるアイテム、自分が稼いだやつを全部アイテムに変えてね、ギフトで。
誰に投げてるの、そんなの。それは言えないですね、相手に迷惑かかるから。推しいるの？推しもいますけど。男の男性の人、うん、推しもいるけど、リアルでコラボしていただいた配信者の方に、うん、あの迷惑かけたりとかしたらファンタ投げますし、もちろん、うん、あ、告知に投げてるの。1ヶ月30万って相当じゃない？全部がその人じゃないですよ。あ、全部が。あの、やめてね、小吉さんに変なイメージつけないで、うん、これはリスナーさん、嘘じゃなかったです、うん、6万円の後アイテムに変えてるわ。でも信じれない人多いと思うけど、あのアイテムというか、ありがとうギフトとかで、うん、かなりリスナーさんに還元もしてます、ね、還元もしてるんや。お子ちゃんもね。ふわっちで得たものを投げるっていうのは、ね、こっちが、ね、収入、うん、まあ宣伝広告費とかにはなるけど、初めて見たことです。どうなんやろな。いやだからそれも込みで全部ポイント、うん、今までのポイントのその累計のポイントを全部役所に出してるから、それ運営会社に問い合わせ行ってますよ。私がやっていいって言ったから役所に。役所に確認取ってるってこと？うん、そう、そうですよ。得たものを投げてもいいっていう。あ、うん、違う違う。だから全部収入として私出してるって、それも。あ、そうなの？うん、出しますよ。うん、関係ないから、税金と役所の収入認定とはまた別なんで。でも普通に考えたら、うん、そうやって生活保護を受けてもらってる立場じゃん。うん、その立場の人が1ヶ月に30万円投げ銭をするっていうのは、うん、なかなか理解してもらえないんじゃない？視聴者の人。まあ、そうですね。そうだよね。うん、それちょっとおかしいよね。だからそれはもう、だから誠司さんにも言われたんで、もうやめてますよ。うん、誰にも投げてない。うん、うん、多分それはちょっと、うん、分かんない、分かんない。そんなんだったら打ち切れよっていうのが多いから、うん、なんで取り返すんだよっていうことでしょ、みんな。なんで取り返すんだよ、なんでそんな粉食べるんだよ、やらないだろ。でも私は打ち切れば何も言われないじゃん。で、私は先々月までは普通に別の収入もあったので、うん、投げ銭に関しては別にそれを邪魔されなかった問題になかったんだ。やらない、だけどいろんな邪魔を入れられて、リアルなその取引先からの連絡入れられて、から仕事全部止まって、本当に今立ち行かんくなってきてる状態から、嫌がらせをでも早くやめてもらわないと困るんですよ。わかります、言ってること。嫌がらせよ、うん、うん、うん、分かります。嫌がらせの原因を作ってること、分かります、うん、それは分かりますけど、でも、うん、あの嫌がらせをしていい通りにはならないでしょ。私のリアルな生活に、うん、警察でも行政でも立ち入っていい理由がないでしょ、うん、道理にはならないけど、自分でやっぱ発信者としてしてるから、うん、そういう嫌がらせはまあ覚悟があって配信してますよね。まあそうです、うん、顔を出すってことは顔のこと言われるし、うん、ね、自分のプライベートを話せばそれに対して反応があるし、そうですね、そういう世界だから、うん、道理にならなかったとしても言われてしまうよね。で、リスナーを煽れば嫌がらせもあるから、うん、それをやめてくださいっていうのは、うん、配信を舐めすぎ、うんうん、それだから早い段階であのいろんな方に言われましたよ、うん、配信長い方にね。それは、うん、もはや言われた当たり前、俺もずっと言われてるし、うん、ね、でそれをリスナーのせいにするのは違くて、だったら配信やめろって話だから。まあそうですね、うん、だから私は別にアンチほっとってもいいと思ってたんですよ。勝手に言っとけよって思ってたんだけども、うん、あのやっぱりその他の方とコラボしたりとか、うん、あのこれからの先を見据えた時に弊害が出てくるわけなので、だからそのそれを何とかしたいっていうので、今日ゼロワンさんに話を聞けたらと思ったんで、別に、うん、何とかすることは、うん、まずね、認めることは認めて、うん、やっぱ謝罪をしていかないと、うん、ああなんか、うん、言われたことに関して、うん、結局ね、コウキちゃん間違ってて、うん、配信者と仲良く、うん、ね、うん、したら成功するとかないから、うん、結局一番大事なのはね、うん、ここにいる人たちよ、うん、ね、ちゃんと受け止めて、うん、ね、うん、リスナーさんすいませんと、うん、俺はよく謝ってるよ、恥を忍んで、うん、この俺でもだよ、うんうん、リスナーさんあっての配信者じゃん、うん、閲覧もそう、見てもらえるだけで感謝よ、うん、
俺もいろんなこと言われてる毎日、それでも頭下げてね、うん、謝るんだよ、うん、すいませんと、うん、そうでしょ、そうですね、また来てもらうために、うん、だから俺とか誠司とね仲良くしたって何にもならない、うん、女の誰も助けてくれない、うん、助けてくれるのはリスナーさんだよ、うん、今画面にいる、そうです、俺はね、うん、優しいから通常枠にしてるから、うん、ね、これを踏まえた上で、ね、生活保護をもらってたんだし、うん、踏まえた上で、うん、だって自分に応援してくれて投げてくれてリスナーさんだと思って、うん、一人一人人間だから、うん、そんなみんなね話わかんない人じゃないんだよ、クワチの人も、うん、ちゃんと話そう、うん、ね、十分温めたから、うん、もうこれしかないでチャンスは、うん、そうですね、うん、これまで優しいでしょ、たぬき枠だったらもっと荒れてるで、はい、そうですね、それはもちろんね、こんなん全然聞かないでしょ、全く、うん、でこうしていきたいとかね、うん、ちゃんと話した方がいいよ、うん、リスナーさんだよ助けてくれるのは、うん、違う、うん、でも嘘とかごまかすのやめて、うん、って言うと、いやごまかしてないです、嘘ついてないですって言うけどね、結局不正受給だって知らなかったことに、不正受給してないですよ、うん、あの正当に受給してたんですよ、うんうん、受給、そこは違いますからね、うん、だから受給してたことも、うん、あのね、知らなかったことに関、知らなかったことで、うん、あの受給してないっていう嘘をついてたわけだから、うんうん、でそういう言い方、そういう部分も多分あるからね、自分に非があることも絶対あるんよ、そうですね、うん、普通に配信してたらここまでならないから、そうですね、うん、しょうもないけど謝りますね、でしょうもなくないんだよね、いやいやいや、あのアンチはしょうもないんですよ、アンチがやってる行動はね、アンチの配信者がやってる行動ですよ、アンチの配信者、アンチの配信者がやってる行動と、うん、アンチのあのリスナー、悪質なリスナーがやってる行動は本当にしょうもないんですよ、これ私が精神的に弱い人間だったら死んでるから、間違いなくわかります、だけども私は生活保護今受給中です、医療扶助だけですけども、それに関しては私もプライベートなことなので探られたくない気持ちは分かってください、だけどもそれが嘘だったことは謝ります、すいませんでした、これから生活保護はすぐ打ち切ります。なのでもう構わないでください。アンチの配信者に言ってます。もう絶対に私のプライベートに立ち入ってこないでください。花屋さん、あなたは配信でも絡まないで。あなた警察署にそれは念書書いてください。あなたと夏希だけは本当に無理です。私の人生に入ってこないで。以上です。コキさん、唾が飛ぶ。ごめん。すごい唾が腕に飛んで、大丈夫です。ということで、まあ打ち切るので今後家を引っ越、食べて食べて、詐欺、うん、こうちゃんどうぞ食べな、あ、うん、あのゼロワンさん、それね、あの花屋に年書書かすの約束させてもらっていいですか、いやそれはできないよ、うん、私本当に実害めちゃくちゃ食らってるんですよ、うん、引きリストなんか全然マシな方、本当にむちゃくちゃ迷惑かかってるの、あの人のせいだから、花屋も取り上げたことによって閲覧が増えて今知名度が上がってるじゃん、やめれないよ、うん、だからその念書を書かして名前を出さないってやり方じゃなくてね、しっかりとね、打ち切って約束を守って、うん、あ、自然とやることやったんだなっていう風にしないと、結局喧嘩突の延長線上じゃん、そうです、うん、それはもう絶対間違ってほしくなくて、私あの喧嘩突界隈も好きは好きですけど、で自分も喧嘩突界隈に首突っ込んでたよね、すいません、ビールください、はい、ね、手空いた時でいい、えなことかね、えなこって誰ですか、えなこさんってあのおばあちゃんとか、あ、知らないんだ、えおこさん、えおこさんとかもその辺の界隈で突っ込んだりとか、師範とかね、好きだとかやってたでしょ、うん、そりゃそうよ、その辺はしつこいから、うん、なん
から私としては私の自白はあの普通だったら荒れないんですよ。荒れないの？荒れないですね。私の自白って本当に通常でやってる時荒れないので、私はそのリスナーさんたち、いいリスナーさんたちとか今やっぱりゴールドプラスに上げてもらって応援してくれた。ゴールドプラスはすごいよね。すごいだから、うん、数じゃない、うんうん、だからその方たち閲覧じゃない、うん、その方たちのためにもいい配信をしていきたいし、これ以上そのアンチの方にいろんなことをされたら本当に弊害が出てくるんですよ、うん、なのでどうしたマリオ、なんか飲み、なんか食べるか、そこに書いてあるメニュー。あ、お腹空いてあるんですか。これスナーさんね、うん、これ眉以来の逸材だよ。これ女と写真配信してね、5000人はなかなか来ないです。5000人は、うん、だからなので私からしたらあの本当に配信をあのいい配信をしていきたいという気持ちで、いい配信をしていきたいんだったらそういうやり方をしないと、今は火の中に突っ込んでってるから、うん、さっきの発狂もそうだしね、ヨマルトの事件もそうだし、平和にやろうと思ったらできるよね。平和な配信者と絡んで、ね、基本家脱メインでしょ。そうですね、家脱でこの相手煽るようなこと言わないと大丈夫じゃん。そうですね、うん、どう、そうですね、うん、そうやってやっていかないと、うん、で確実に今年中に打ち切ってくださいね。あ、もちろん。それはだからゼロワンさん。で俺も、うん、今話聞いてるとね、その、うん、生活保護を受給しながらも30万円投げ銭してるとかね、うん、ちょっと俺もどうなのと思う点あるから、それは、はい、うん、で言った以上は、うん、そうしないと俺は普通にこう絡めなくなる。そうですね、うん、それも約束させてもらいます、うん、であの廃止の通知、打ち切りの通知が来たら、ズルワンさんにも LINE でお送りしますので、うん、それも証明してもらって、廃止には出せないですけど、うん、書類は、個人情報なので。うん、であとは、皆さん何かあるんですか、それは、今言ってることが正しかったら改善されると。あとあるんです、リスナーさん。うん、いや、これはまあ大事ですね。配信者同士の喧嘩はちょっとね、どうなのそれは、うん、ほっといてくださいね、構いたくないので。うん、なつきは言いたいことあるの。いや、もうほっといてください、私はもう話することもない、うん、もう許せないから、ね、ちょっとすいません、すごい人がコメントしてくださってる、はい、社長がコメントしてたの、あれ社長のコメントがラグくて溜まってるね、アイテムが風船、うん、おじさん社長さんがなんかコメントしてたね、うん、向きになるからこうなるんですよ、できるだけ発言してみては、できることだけ、うん、できることだけ発言、あといろんな方を巻き込みすぎかな、はい、ああ社長、うん、優しい社長だからね、うん、じゃあそれはできるんだね、しようと思ってる、うん、あ、そうですね、はい、します。で配信ね、頑張っていくってことでしょ。そうですね、うん、配信者の目標はプラプラです。プラプラプラチナプラス、プラチナプラスって言うと、うん、配信者の目標じゃん、うん、プラチナプラスって要は金だからね。そうです、いかに金投げてもらうかだからね、うん、だったら、うん、いろいろね難しいよね、ジジイ。はい、難しいです、めちゃくちゃ難しいです。うちのマリオでも無理だからね、うん、なかなか無理だよ、うん、ゼロリスト、うん、相沢さん自枠のアンチをゼロリスト決めつけないでほしい、そんなこと言ってるんですか。いや、言ってないです、それは、うん、あのポロッとその前ね、うん、前、ゼロワンさんにリアット2のうちのリスナーって優しいからね、うん、であのゼロワンさんのリアット2のイベントに行く前日から、うん、アンチの雰囲気が変わったんですよ、うん、でそれで私、東京で別の方とコラボしてる時にすごいアンチコメント来て、うん、でももしかしたら
ゼロワンさんたちにちょっといつもとアンチの雰囲気違うから、うん、ゼロワンさんのところのリスナーさんにアンチ書かれてるんかもしれへんっていうのを言ったら、それを一緒に配信してる方がおちょくって、全部ゼロワンさん、ゼロワンさんのところのリスナーやみたいになって、うん、もうやめてやめてって言ってたんですけど、それをちょっとオーバーに言われてる。でも私の発言が悪いんで、それはすいませんでした。うちのリスナーって多いから、あれるとゼロ率ってすぐ制されるもんね。これこれはね、コキちゃんに限らんよ。なんかあるとすぐゼロ率ゼロ率だから、母数が多い。でもそれはね、失礼だったと思うんで、リスナーさん本当にすいませんでした。これ許してあげて、みんな、うん、いいよって言ってあげて、ゼロ率の人、うん、そういうコメントでちょっと息抜きさせてあげて、いろいろ聞き出したりね、謝った方がいいことは謝ってもらうけど、ね、ずっと叩くっていうのも違うからね、みんな、うん、それは俺しかできないから、うん、だってね、山田も高志も救うって言いながらずっと荒れ果てててね、通常枠にもしてあげないじゃん、そんなもんなんよ。いや、うん、天然さんも山田もあの日はあのすごい精一杯助けてくれたんですよ。本当、うん、少しはまともになるじゃん、こうやってやったら、うん、エンタメしたいなら、むやみに警察との発言、はいはい、あとむやみに無言フォローは飲食になりますから、はい、でおじさんに無言フォローしたの、え、私あの、はい、うん、あの知らなくて枠に来ていただいた時にフォローさせていただいたんです、うん、あとおじさんすいません、僕も無言フォローしましたたくさんアイテム投げる人なんで、すいません、本当に僕も今フォローしててびっくりしちゃったもん無言フォローちょっといいですか、フォロー、おじさん社長、 パルの社長、ちょっとすいません僕もすいません、いいですかね、外した方がいいですかね、同じことしてたんで、うん、クソババアやめてあげて、パツさん、うん、あなたババアじゃないの、やめてあげて、そうやって女性でしょ、ライドンババアなるんだから、うん、意見で言ってあげて、意見で、うん、これがエンタメなんですよ、うん、今の俺の返しがね、うん、自虐も入ってるけど、本当に、うん、いや、バツさんおいくつなの、ババアって、これはあかんよ、うん、うちも結構ね、年配のリスナーさんいるけど、ババアはやめてあげて、いや、それは別にいいんですよ、私39なんでババアなんで、俺ババア呼びはあんま好きじゃないね、うん、うん、ただじゃなくねえか、うん、すいません、レモンサワーください。はい。で、この和生ちゃんとかこうゆまるちゃんの揉め事はね、ちょっとあれだから、不運なことがあるんで、うん、どっちの相手ももう話題にしてないこととから、外部の人に言われても私も話すことないんですよ、ね、うん、その彼女や2人も私の話題もしてないんですよ、本人たちが、うん、あ、そう、だから、うん、それをそうだね、ぶり返して、うん、そう、周りが言うことじゃない、唐揚げ食べた、唐揚げ食べました、食べた、コウちゃん、はい、あ、コウちゃんも大丈夫、コウちゃん食べた、コウキちゃん食べた、はい、一つもらいました、一つ食べて、うまいね、唐揚げ、おいしい、うん、でも生活保護打ち切るらしいからさ、みんな落ち着いてあげてよ、コウキちゃん、どうなの、うん、ワセイちゃん、相談せのせいで仕事行けてない、そうなの、私3ヶ月こんだけ叩かれてもうちゃんとやってるんで、それは私のせいじゃないと思います、うん、ワセイちゃんとは何があったの、いや、それもう話せないんですよね、話せないんだ、もうぶり返しちゃったら、はい、荒れちゃうから、お願いします。じゃあ、せいじは、うちを救おうとしてたんですよ、ここさんのこと。いや、違いますよ。ん？エンタメって言ってました。全部エンタメって。エンタメでも、例えば、本人が変わる気がなかった、変わる気があったりとかね、せいじも言うことちゃんと聞いてくれたら、変えてくれる配信者だよ。いや、どうなんですかね。私、嫌いって言われてるから。それ嫌いなやつになんで会いに行った？どうなんでしょう。ちょっと誠司さんにそれは確認しないと分かんないですね。どっちが会いに行ったの？私が会いに行ったことの方が多いですね。うん、だ会いたいって言ってたんでしょ？あ、そうです、そうです。はい、それなんで会いに行ったの？
配信者さんとしてすごいと思って、すごいと思って、うん、で学ぼうと思って行ったんでしょ。はじめはね。でいろいろこうした方がいい、ああした方がいいって言われなかった？うん、言われましたね。うん、それ守ればよかったよ。うん。そうですね。うん。ね、うん、学んだら絶対プラスになるでしょ。そうですね。うん、でなんで揉めちゃったの？だからそのおとつい私が顔も見たくないその女の子をにけしかけた、リアとしようってけしかけたのが誠司さん。あ、夏木？そうです。うん。なんか言ってるんだね。展開的に夏木と相沢を鉢合わせしたら面白くなると思って。だけども私はもう冗談じゃないぐらい本当に不利じゃないですか、絶対にやめてくれって言ってたって、うん、だからもうそれに誠司さんが悪いってこと、うん、だから別に配信上はいいけども人としてやったらあかんことがあるんやから私に謝ってくださいって言ったんです。それリスナーさんなんで消しかけたの？面白くなると思って、うん。でもともと2日前ぐらい夏木も一緒に行くって言ってたよね。最近も違いますよ。2日前なんかの全然ですよ。2日前とは違った？違います全く違います。うん、そう、うん、なんかお似合いだな。え、お似合い？眉以来の逸材か。カメランス最強カップル、もしかしてしっくりくる絵面どう？みんな絵面もう怖いやめてくださいそれは、うん、ちょっと悪いですよそういうとこ。通常枠にできない、うん、これはフワチ配信者通常枠にないじゃん、うん、きついでしょ通常枠だね。通常はちょっとコメント流れる人が来るって分かってるからできるけど、うん、通常はね、うん、親子に見える。どっちが？私が？あ、ジロン様私より年下ですか？37ですよ。あ、じゃあ私の2つ下。あ、見えないね。あ、本当ですか？お綺麗じゃないですか。ありがとうございます。ねえ、ケイさんは？僕は48。48？ 若い。若く見える。うん、母とこう。年下飲んでる？はい、ありがとうございます。面白い？ありがとうございます。面白い？年下。横の。ありがとう。うん。横にありがとう。すごい気に入ってるんですよ、うん、でマリオとリタもさ久しぶりに会ってんだから話しな。俺のあんたらだパパ何よ、うん、俺らの配信俺らしてるから。いや、おとなしいやん。ヘビーな話すぎて負けるの負けてる。今は静かにしとくの。喋らなかったらダメだよ。コウちゃんも飲みな。潰すの、この二人は潰すの。コウちゃんもで、なんかコウちゃんも相談のコーナーある？俺らも黙ってるからだ。喋れよ。はい、あんまね配信任せてもあれだから。おじさん来た。おじさんなんて言ってる？おじさんはねやっぱりお世話になってる。そう、うん、今までみんな生活保護って認めてなかったね。これ俺認めさせたからすごいんじゃない？認めてなかったでしょ。なっちゃんと、なつきはどこにいるの今？認めてない。俺認めさせたからね。うん、どう？これだけでいいんじゃないみんな。うん、すいませんって謝らしたで。結構悪い。謝り方が、うん、認めさせてたんだ。言えば大丈夫。だから花屋の意見をまとめると結局その慢性疲労症候群とかじゃ申請受けれないし、まあこれからも辞める気ないって話でしょ。うん、で今普通に動けるし活動できるのにそれをあれしてるのが悪いことでしょ、うん、
全然話できるよ。病院にも作業をめくれます。それがすごい。できないことをね。コヨ君、アイダーさんのアンチが圧倒的に少なくなった、応援してくれる方法がある。今電波大丈夫？電波大丈夫？ちょっと3人に通話してく。うん、1人ずつ。コヨ君プロ、電波悪い。なんで？声は聞こえる？みんな声聞こえるんだったら我慢して。声は聞こえる？電波悪い。あ、そう。今電波悪い。ちょっと変わって。なんでこれ？これ直らない。あの店員さんなんだっけ？みやべんさんっすね。みやべんさん、外で電波悪い、うん、階段のところへ行ってしまうと、あの外の、いや、タバコ吸うとこで電波悪かったけど。なんかキャリアさんの、ソフトバンク、ソフトバンクで邪魔しなさけ。電波直りました。スパークは行きたかったんですけど。何？スパークね。スパーク何？行きたかったんですけど、うん、でもなんか私がいい分野からいくらやめるか無理だみたいな感じで、すごい。なんで来たらいいじゃん。いいんですか？なんかじゃあ来たいんでしょ。お手伝いさせてもらいますか？いや、お手伝いはいいわ、うん、お手伝いはいいから、うん、普通に観客としてね、うん、来たらいいんじゃない？ありがとうございます。うん、見たいんでしょ試合。あ、はい、見たいです、ね。うん、こんなお客さんとして来たらいいじゃん。あ、ありがとうございます。うん、じゃあ、 スパーク、応援させていただきます。うん、みんな声聞こえる？これラグくない？ちょっとラグってますね。ラグってる。はい。今もブツブツする。配信取り直す、これ。私すいません、お酒で顔赤くなってるだけなんで。あ、うん、怒っても赤くなる時あるから。お酒は大丈夫ですか？私お酒全然弱いんですよ。あ、うん、あ、すぐ真っ赤になる。あ、そうです。これ枠取り直そうかな、うん、ラグい、これ、うん、大丈夫？みんな転校してゼロリズ天候だ。飛び飛び。なんでこれ？あ、治ったじゃん、ラグ。ラグ治ったね、みんな。ラグ治ったってコメントして。すごい。こんなに早かったんですね。うん。すごい。これが。見えない。
見てこいよね、うん、まとめてよ。通常枠でもちゃんと出てくるのが本当にすごい、うん、これなかなかできないのかな。それコウ君電話するわ、コヨ君。アンチをゼロにできる方法がある。もしもし。あ、コヨ君、お疲れ様。お疲れ様です。そのアンチをゼロにする方法を教えていただいていいです。うん、まずゼロになるかわかんないですけど、うん、まあ、今言われてることの中で、うん、まあ、本人さんが認めちゃってることの中でみんながツッコミどころがあるのが、ゼロワンさんもさっき言ったんですけど、うん、まあ、生活保護もらいながら40万円の収益があって、30万円を確認してしまったみたいなことをおっしゃってたじゃないですか、うん、30万円くらいか。それって、結局その40万円の収入があった時点でそもそもその40万円の申告はしなきゃいけないんですよ、うん、でそれをまあどういうふうに使ったかっていうのを、うん、確定申告だったら年一じゃないですか。僕らの確定申告って年一で経費でいくら使ったよとかってやるじゃないですか、うん、で生活保護の場合それを月一でやらなきゃいけないんですよ、うん、でその経費をやらなきゃいけないんですけど、その経費でじゃあ30万円のその分が落ちるかというか絶対落ちないんですよ、うん、からちゃんと申告し直して、もうなんならもう40万円まるまるそのままもらえましたよっていうのをもう申告し直して、うん、でそこで生活保護の方に9月分だけね、もらっとった分をなんと返還金の通帳が届くんで、うん、そこを返すところまでしっかりみんなに見せて、うん、じゃあ9月40万円もらっとってその使い道についてどうのこうの言われたけど、私はちゃんと申告し直してその届いた返還金の分も全部ちゃんと支払って、でそしたらちゃんと申告したら9月からの分で生活保護が廃止決定になるんですよ、うん、そしたら何ていうんですか、過去の分はどうだったか分からんですよ。その過去の慢性疲労症候群とかで働けんかったかどうかとかっていうところまで分からんけれども、うん、今から私は変わりました、もう9月の時点でできることやりましたっていうのでしっかりこう証明ができるんですよ、その時点からは、うん、今から私変わりましたと。であとはそれはもうで生活保護廃止になった後は、うん、私はそこから抜け出して配信一本で頑張っていくんでつってまったり配信すれば閲覧上がったまま、うん、っていうのは、ってことは今の申告の仕方が間違ってるってことです。見てもないのに。あ、そうです。それはあなた見てもないでしょ。私全部累計を申告して運営会社に問い合わせしてて言うてんねんで。なあ、舐めた口聞いてんなよお前。どういう状況だろうかね。うん。いや、あのね、あの普通に税金のことをねちょっと勉強したことある人だったらってみんなわかることなんですよ。だからゼロ税務署と区役所の管轄ちゃうねん。お前何分かった口聞いとんねん、おいこら。あ、だから、うん、ちょっと聞いてもらっていいですか、ちゃんと冷静に聞こう。聞いてもらっていいですか、ゼロワンさんも多分分かると思うんですけど、ゼロワンさんにじゃあ月収4000万の収入があったとして、うん、3000万を投げ銭で使ってそれが経費で落ちるわけないじゃないですか。まあ、そうですね、リアル、実際、うん、割合的な問題でありえないんですよ。はいはいはい。でそれが多分みんな分かってるから、うん、何をしてんの、うん、みんなそんなの経費で落ちるわけないじゃないかっていうので、じゃそれが不定時給じゃないかってことになるわけですよ。そこでお金をもらってたら、よかったな。だから月収40万で30万っていう投げ銭の割合が明らかにおかしいよねっていうことですね。そうだから40万でそのまま宣告してしまったらすっきりするんじゃないかなと思うんですよ。コウキさん今配信上で行っちゃってるわけだから1ヶ月何いくらで変更したんですか。全部出しますよ。あのコヨくん、はい、全部申告したって言ってますよ。コウキさん40万申告したとしたらもう9月の時点で生活保護廃止決定通知書が間違いなく届いてるはずなんですよ。分かってないこの子。うん、この子分かってない。でも元そういうね、いいですよ。じゃあゼロワンさん大阪にいる間に私と区役所行っていただけますか。区役所に、はい、で、コヨ君は一応もともと区役所の生活安全課、あ、だからその、まあ、全く同じ部署でその窓口の向こう側で働いてた人です。あ、じゃあいいか、うんうん、あの行っても多分、うん、他人やから言ってくれないんで、私が電話を
区役所の人とケースワーカーさんと喋ってるのを横で聞いてもらいますじゃん、区役所が空いてる時間帯に、うん、でそしたら私が本当に区役所とちゃんと全部やり取りしてるの分かると思うんで、いや、やり取りしてるかとかじゃなくて、その40万円の申告をしっかりしてるか、だからそれしてるねんって言うてるやろ、お前しつこいんじゃん、何聞いてんじゃん、何回も言うすだべ。40万円収入があったらその分を 4ヶ月分まで先にやるんですよ。いや、ほんまに、だから私言ったじゃないですか、ゼロワンさんに、あのポイントも全部紹介してもいいって言ったって役所に、うん、累計の言ったらもう運営会社にちゃんとじゃあ問い合わせしてくださいって、私嘘ついてないからって、事実をちゃんと問い合わせしてポイントも全部、うん、あの紹介してくださいって言ってるのよ。あなたそれ聞いてた？何回も言ってる。え、9月もらった分はあるんですか、医療費？そうやって9月まで全部出してんねんて。いや9月は、医療費とか。なんなんこの子、何回同じこと言わすんですか。いや、こよくんはね、助けようと思ってるやで。いや違うって、この子本当に邪魔。邪魔じゃなくてマジで邪魔。助けようとしてくれてんのよ。みんな疑問に。だから9月の末まで全部出してるって言うてるやろか、おいこら。こよくん小僧。こよくんは悪意があって何か人を陥れるタイプじゃないから、こよくんはね。いやそうですけど、うん、申告してるって言うてんねん。お前それでそうですかってなんで引き取られへんねん、おいこら。お前女やったら区役所に電話してくれよ、元ケースワーカーですけどって言うて、しょうもない。いやだから申告してたらね、今までの収入のこと考えたら、うん、ほぼ廃止になってる金額なんじゃないんですかって話をしてるんですよ。いやいやいや、だからじゃあもうゼロワンさんマジで事実確認してもらっていいですよ。じゃあ、うん、役所をほんまにちゃんと紹介出してるか、40万円の、はい、申告をしてるか。じゃあどういう計算でなってないか教えてもらっていいですか、ジャズさん。どういう計算で廃止になってないんですか、40万円。私半年間安定してないんで、生活保護って急に切れるものじゃないの、あなたわからないの、ケースワーカーやったくせに。だから保護停止ってことでしょ。そうや。で累計ポイントが60万ポイントでしょ。え、累計ポイント60万ポイントちゃいますもんね、今。累計っていうのは9月は37万円だったよ。月が37で87は。なんでお前にそんな細かく教えなあかんねん、おい。黙れよ。ほんまにしょうもないって、お前全部出してるって言うてるやろが。お前何も分かってない、現役ケースワーカーじゃないくせにそんなけしゃしゃってくるなって言うた。こないだも言うたな、しゃしゃってくるなって。おい。じゃないですか。だってあなた今急に言えなくなったらおかしいですよ。私本当のこと言ってますよっつって。うん、何言うてんの。少ないですか。いやほんまにゼロワンさん全部見てもらっていいですか。少ないですか。え、ちょっと黙ってお前。おかしくないですかそこ。いやお前がおかしいねんて。いや別に、いや別にだってそれを。こんなんやったら私がちゃんと申告してないっていう証拠出せよ、お前が。お前大阪まで来いって。え、じゃない。お前誰のこと使おうとしてんねん。誠司さんの時もリリーさんの時も偉そうに指してしやがって、しょうもない。政治家をしたくしたカプセルでやめてもらっていいですか。アホらしい喧嘩になるんで、あのレベルの低い喧嘩になるんでやめてもらっていいですか。そうでしょう、うん、これ全部カプセル食べるのは頭の悪い喧嘩になるんでね。これ言わないでほしいことは言ってね、全部俺言わないこと、うん、そこそここれも今月の分まで入ってますよ。ああ全部入ってね、うん、だからまあコヨくんが言ってる大体は当たってるよね。60万ぐらいですよね、多分、うん、だからそれを、まあ、だから誠司さんがそれを金額言っちゃったんですよ、うん、自分の配信の時にね、うん、やっとその時に。でそれで私はそれを全部誠司さんにもリリーさんにもその累計ポイントを区役所に全部出してるし、うん、区役所からふわっちの運営会社に全部紹介やっていいって私言ったんですよ。それしてくださいって、こっち疑われてるだけやから、うん、だからもう済んでるんですよ、9月の末までの分は。それを言ってんねん、お前に。おいガキ、お前やて。だからまあ今のね論点で言うと、こよくんはあの40万円近くね申告してるんだったら10月の時点で打ち切られる証が届くって言ってる。 それはでコウキちゃんは違うって言ってる。それは何でかって言ったら、うん、そこだよね論点、うん、だからそれは何でかって。まずこよくんの話から聞こう、うん、黙ってくれるか、こよくんどうぞ。停止の状態になってるのであれば、ね、保護停止の状態になってるのであれば、うん、
医療費ってもう出ないはずなんで保険証作らなきゃいけないし、自費で行ってるんですかってことは。自費で通院されてるのか。こうきさんはまだ医療扶助を受けてると、うん、だからこよくんが言ってる受けてる状態ってほぼ停止ではないんですよ。え、そうや、だからさっき今まだ医療扶助を受けてるから生活保護ですよって認めて謝ったよ。あなた何も知らないのに電話してきたの。え、どういうこと。9月でしょ。そしたら9月の収入返さなきゃいけないんですよ。返還金ありますよ。え、私あの医療扶助しかもらってないのよ。生活扶助、家賃扶助はもらってないよ。返還金あります。10割返還金です。生活保護の方から払ってる金額の、うん、それでも何は区役所の人がやるでしょ。あなたが言うことじゃなくない。それやったらそれで返還金が来るでしょうよ。私ちゃんとやってるから。あなた何偉そうにもう喋ってるな。だからそれをじゃあ返還するして東京から気もせずにな。だから、ね、何をそれやもの言うてんの。提案をしてるんですよ。あなたに今アンチが来てて困ってるって言ってたじゃないですか、ね、別に私なアンチ来ても困らへんねん。お前やって一番のアンチ今。アンチとか話。お前がかき乱しとんねん。分からんのか。お前がおらんかったら話終わってんねん。すいません、話終わらないんですよ、うん、一生残るんですよ遺恨が。ちょっとこよくん、こよくんが言うね、普通にその受給が停止になるっていうのがなってないと本人が言ってるんだけど、これはどういうことなんですか。ですね、その医療扶助だけ出てるっていう状態なんですけど、うん、医療費だけ出てる状態だとしても生活保護の方から10割全部払ってるんですよ。だからベロマンさんがもし、なんていうんだろうな、だからもし9月の分を正しく申告したのであれば、うん、9月の時に出してた、医療費のものはいらなかったねっていうことで、その40稼いだ40万円の中から医療費ちゃんと払ってくださいねっていうことで返還金返さなきゃいけないお金が生じるわけですよ。だからそれは後から来るやろ。まだ請求来てないだけやろが、うん、何を言ってんの。それがもし来て、それがもし来たらね、それがもし来たとしたら、それ相沢さんが正しく、金額を申告したっていう証明になるんですよ、うんうん、でそれって返還金届いたものを見せてそれを支払う配信をしたら正しく申告した証明にもなるし、その返還金も支払いましたよって証明になるんですよ、うんうんうん、それって相沢さんにとって得じゃないんですか。得だね。ですよね、うん、だけど私は個人情報の逆にコヨ君に払ったそのね控えかなんかを見せて、コヨ君がしっかりとこの人を申告したのも嘘じゃなかったって言ってもらえば一番自分のためになるし、そこにコヨ君って市場挟まないじゃん。いや絶対挟まないし、うん、だからその返還金の請求が来たら払ってコヨ君に見せよ。ゼロワンさんでいいんじゃないですか。なんでコヨ君に見せなかった。だってコヨ君はプロフェッショナルだから。じゃあこれコヨ君に聞いていい、確認していい。あ、いいですよ。見せてもらったこと、うん、じゃあそれに関してはじゃあこれ見せてもらうわ。コヨ君でもし保護停止になってるとしても、10月の収入が20万円以上超えるようで、20万大体だから20万30万ぐらい超えるようであれば、うん、もう完全に保護廃止のぐらいの金額なんですよ。ああそう、一般的にね。なんでそれぐらい稼いでるようだったらもうあの10月からの分であの完全に保護廃止決定通知書っていうのをもらって、うん、私はもう完全に保護から足を抜けましたよとっていう、まあ、保護廃止決定通知書ってなかなかもらえるもんじゃないですから、うん、手が入ってるもので名前のところで見せなくても上のところだけでもいいからそれを配信で見せたら、うん、あの正しく申告してることをもう今は保護受けてませんよってことまで証明ができるかなっていう、まあ、提案です。で、こよくん先ほど言ってたのがね、はいはい、家を引っ越さないと今危険な状態だから停止にはできないって言ってたね本人が。どういうことですか。どういうことですか。家をちゃんと新しいとこに引っ越して今以上のセキュリティの場所に引っ越さないと今の家だといろんな配信者が来て余計ねその何慢性疲労症とか悪化するかなんかで配信にはできないって言ってます。でそれを行政が分かってくれてるんじゃない。いやどんな事情があったとしても入った収入として絶対見られるので、うん、であの自費での転居費用っていうのはそういったことでは基本的には絶対出ないんですよ、うん、あの行政の方から出るお金もないし、うん、だからなんて言うんだろうな、そんなのは行政からしたら正直関係ない話、まあ、本人が引っ越したいなら引っ越してくれたら全然いいけど、そこでお金がどれぐらいかかって
こっちが生活ができなくなってもこっちの方から出るものはないですよっていうような考えなんで、開始に関しては関係ないってことは、もう11月にはそのなんとか停止書類をもらえるってことだよね。正しい金額を申告してたらそうなります、うん、11月じゃない、11月に、まあ、10月分の金額が確定した後に申告してって感じですね。どうですか、10月からの開始決定通知が、もちろんスムーズにやろうとしてるんだから、うん、あなたに言われなくても分かってるね。私自分でちゃんとやれるのよね。ね、小野くんいいやつだから。いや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 、関係のことはでも分かってなかったし、ね、何が言ってるの。小野くんは冷静に喋れるから、医療費の年間金なんて勝手に行政がやることでしょって言うてるね。違うの、私ちゃんとやってんねんから行政が勝手に送ってくるやろ、うん、違う。でもしっかりちゃんと残しとかないと、だから、ね、アイテムで使ってたらなくなりますよ、返せなくなりますよ、うん、余計なお世話。いや余計なお世話じゃないですよ、だってそれ返還金って国から出てるお金ですから、うん、あなたに偉そうに言われなくても分かってるのよね、こっちでちゃんとやりますから。私大人ね、あなたよりも人生経験長いのよ。え、おいくつか知らないですけど、おいくつか知らないですけどね、うん、ちゃんと変換するできるように、うん、ちゃんと滞りなくやりますのでご心配結構です。はい、ありがとうございます。はい、気をつけてくださいねって話です、うん、じゃあ小陽くん、じゃあそのソースもらったらまた送るわ、はい。あ、すいません。それ、あ、それを書類を送らないでくださいね。うん、口頭で言えばいい。はい、うん、口頭で言うよ。まあまあ気になることがあって何でも聞いてください。うん、小陽くんありがとうね。はい、すいません。あ、すいません、ありがとうございます。すいません、お邪魔します。じゃあスパークお願いしますね、はい、小陽くん。頑張ります。よろしくお願いします。もう近々なんで。あ、頑張ります。はい、それじゃあ失礼いたします。失礼いたします。はい。どうだ、みんな11月だわ。うん。11月でやっぱアイテム投げるの楽しい、うん、だからロビー活動みたいなもんでやってただけで、別に何、うん、何ロビー活動みたいなもんで、ロビー政治で言ったらロビー活動みたいなもんで、ロビー活動、うん、ああ投げて来てもらうってこと。そうじゃなくて、あのやっぱりコラボしてもらった方にそれだけこうコメ欄荒らしてしまったりとかしたら、やっぱりねそれのまあお詫びのつもりでパンダとか投げたりして、パンダとか、うん、俺も結構投げてもらう、ちょこちょこぐらい5発ぐらい1ヶ月であんまやってなかったから、うん、誰に投げてるのメイン。先月はでも一番 K さんに使ってますね。ああ K さんね、うん、うん、何花屋に連絡先わかんないな。私も知らないですよ。連絡先わからん、電話って言うけど、うん、春さんも知ってますよ。知らないの俺の LINE。 俺の LINE は結構出回ってるけどね。あ、夏希ちゃん送ってくれた。花屋に LINE した、うん、私一切喋らないんで。一切喋らない、はい、かかりたくないし、警察の案件なんで。警察の案件、はい、面識ない人ですね。面識ない。全く面識ない人間です。お疲れ様です。あ、お久しぶりです、花屋さん。お久しぶりです。めちゃくちゃ久々ですね。5年ぶりぐらい、これね、ツイキャスとかでね、喧嘩した以来ですね。で、ちょっと、いやいやね、最近ね、花屋さんもね、ちょっと名前出てきて嬉しいですよ。すごいですよね。はい、で今日がですね、まあ救いたいっていうことで、今わからない段階でいろんな人に聞いてね、情報を集めてる段階なんですよ。
で、コメント欄でもやっぱ花屋が一番知ってるっていうコメントが多いんで、で、今のところまあ分かった点が、はい、あの、はい、生活保護は受けてると、はい、うん、生活保護は受けてる点で、あと、はい、まあ、本人が言ってるのは、まあ、今後生活保護は受けないと今その準備をしている、はい、っていう点。あの、ゼロワンさん、はい、全部嘘です、それあいつが言ってんの全部嘘で、はい、一応すごい好意的に俺に対してね示してくる子で、これが嘘だったらもう俺もこういう絡み方できないし、まあ、敵になるっていう圧はかけてるんよね。はいはいはい、うん、あの、あ、え、ちょっとゼロさん、ちょっと説明させていただいていいですか。あ、よろしいです、ちょっと話聞いてます。あのね、結構いっぱいいろいろあるんですけど、例えばね、相沢さんが、私はメンズエステで働いてない、うん、メンズエステの講師をしているんだってずっと言ってたんですよ。確かに俺のことをマッサージできるって言ってたから。あ、言ってました、言ってる。僕ね、もともと大阪でメンズエステを経営してたんですよね、うん、で、まあそのメンズエステを経営していたんで、まあ、働いたことはないんですけど、まあ、どんな感じかっていうのはざっくばらんに言わ、まあ、やっぱ分からず自分がやってたんで、で、うん、相沢さんが働いてたお店知ってたんで僕電話したんですよ直接、うん、で、その電話して、で、自分もやってたことを伝えて、で、相沢さん配信でね、そのメンズエステの名前出したり、あの、この人ね、客が来てもラジオでね、お客さんの声を垂れ流しの状態でメンズエステの施術をしてたりしてたんですよ、うん、これって店側からしたらめちゃくちゃ迷惑やし、ありえないことなんですよ。それはみんな見てたの？あ、見てました、配信でやってたんで、お客さんが来た時にラジオで重くそ声入っとったんですよ。で、そういうのもあって、まあ、あのお店の方にその事実を伝えて、で、まあ、その講師やってるって言ったんで、その部分も、重ねて確認したら、うん、講師じゃないと、うん、まず。で、そもそも相沢さんは出勤してもリピーターとかお客さんが取れないから、うん、ぶっちゃけあんまりいらんとっていうことを言ってたんですよ。でね、もう嘘ばっかりで、例えばね、他にもあって。それは何？あの、はい、花屋が確認したの？電話で。あ、そうです、お店に電話して、あの、それもね、僕全部、うん、ハクナの配信、うん、で、垂れ流しでやってるんでね、あの、聞いてる人っていうかね、その、証拠としては残せてしてるんですよ、うん、で、あの、僕、はいはい、お店側もその事実を知って、はい、事実を知ったからこそ、そういう、その、間の情報を花屋に伝えたってこと？そうです。あの、うん、僕もちゃんとお店の名前向こうに提示したんでね、うん、もうガチでやってたんで、うん、で、例えばね、うん、あいつが4年前に結婚を考えてたホストの人がおるっていう話があったんですよ。有名な話ね、うん、それも嘘で、その今現付き合ってる彼女さんがおるんですよ、そのか、あのホストの方と、うん、その方がふわっちを見ていて、まあ、当然確認するじゃないですか、うん、じゃあ、いや、それは全然違うと、うん、で、まあ、あの、相沢は嘘ばっかりつくと、うん、でね、相沢さん4年前にそのやり取りがあったんですけど、うん、4年前ね、そのホストクラブで未就作ってるんですよ。うん、何を作ってる？未就です。未就、あの、売りかけみたいなやつ。そうです。うん、で、未就作ってて、売りかけ作ってて、借用書まで書いたんですけど、うん、その借用書を生活保護やからっていう理由で結局払わずに飛んじゃってるんですよ。踏み倒したってこと？そうです。でね、相沢さんね、家の契約書、これ自分の配信で出してたんですけど、約ね、2017年か2016年に今の家住んでるんですよ、うん、で、今の家ってその生活保護の家賃代で住めるとこなんで、だいたい4、5年ぐらい前から生活保護を受けてるんですよね、こいつ、うん、で、その、まあ、ホストが4年ぐらい前、うん、で、こいつずーっと受けてない受けてないって言ってるんですけど、受けてるんですよ。で、僕ね、うん、受けてたね、それ、いろんなところに電話して、うん、で、まあ、あの、まあ、あれ、ありとあらゆるところ、例えば政治家のところとかも、ありとあらゆるところかけたんですよ、うん、じゃあ8月の、30日の水曜日の1時頃にね、うん、とあるところから連絡があったんですよ。これちょっとどこからかかってきたかっていうの言えないんですけど、うん、で、その方から、電話がかかってきて、今現在進行で調査してると、だから区役所に電話するのやめてくれって言われたんですよ、うん、
でどこが調査してるのって聞いたら、その警察の OB とかの人間が今調べてると、うん、でね、相沢ってね、こいつ要は生活保護ってその通帳にね、振り込みとかの履歴が残っちゃうと、うん、保護費から引かれたり、うん、突っ込まれたりするんですよ、うんうんうん、だから相沢は例えばその免税制ってその場の日払いなんですよ、うん、言った通帳に残らないし、例えば水商売もそうなんですけど、あいつ4、5年、この4、5年直近で働いてんのって全部手渡してもらえる仕事なんですよ。で、役所もやっぱ調査するってなった時に、うん、時間かかるじゃないですか、うん、いやでね、ゼロワンさん、うん、これマジでエグいんですけど、うん、ちょっとまだいいですか、喋って。いいですよ、どんどん。あのね、相沢さんがそもそもふわっちにね、うん、来た先になったのがMI 日記さんってご存知ですか？ MI 日記ね、うん、はい、実はね、この MI 日記さんがきっかけで来てるんですけど、もともと日記リストのオフ会で MI 日記と相沢知り合ったんですよ。その時はふわっち知らないんですけど、うんうんうん、で、MI 日記、夏木、相沢の3人で食事をしてたんですよ、うん、で、その時は MI 日記さんが食事代を出したんですよ、うん、じゃあ相沢がもう一軒店行こう店行こうってしつこく誘って、で、うん、MI 日記さんお金がないから断ったんですよ、うん、まあ、それでも行こう行こうって言って飲み屋さんに連れて行かれたんですよね。あ、初めの炎上事件だねそれ、うん、そうです。で、実はこれね、相沢さんがそこに在籍置いてるお店で請求5万5000円やったんですよ。で、MI 日記さんそれ払わなかったんですけど、うん、もし MI 日記さんがその5万5000円を払ってたら、相沢は2万5000円地元に乗ってたんですよ、うん、宿にもかかわらずあいつはその不当な請求をするためにふわっちにそもそも来てるんですよ、うん、あいつ、うーん、来た理由が嘘ばっかりつくから、あいつ切り場の方持ってくるんですけど、花屋さんとしてはもう嘘をつきまくって、でもう許せないからもうとことん詰めてるっていう動機はそういう感じ、ね、っていうよりもね、うん、ゼロワンさん、ね、例えばね、うん、まあ、ゼロワンさんもそうですし、うん、まあ、結構みんな自分のためにお金稼いだり仕事頑張るじゃないですか、うん、で無条件でね毎月7万円家賃も払ってくれるっていうのはみんなもらいたいじゃないですか、うん、確かに確かに、真面目に頑張ってる人がね損して、あんな相沢みたいなゴミみたいなやつが楽してるっていうのが僕は許せないんですよ。あ、真面目に頑張ってる人がねアホを見て一生懸命頑張ってる人が報われへんみたいな。だから僕は確かに僕自身直接的な被害ないですよ、うん、でもああいうやつを見てるとほんま腹立つから。これもね、今年ももう何千万税金納めるからね、ちょっとムカついてきたかもしれない。もういや、そうですよ、バカみたいだよね、ゼロワンさん。あいつね、不正受給しながら、うん、ホストクラブいろんなとこ行って6500円でね、あーでもないこうでもないって悪態つくんですよ。だからね、軒並み全部出禁なんですよ、うん、で、ほんとに言ってね、あいつね、ほんまにね、まず人間性終わってるんですよ、人間性が、うん、さっきね、ゼロワンさん、区役所一緒に行ってくださいって誘われてます、はい、自然でしたか、はいはいはい、言われました、言われましたね、誠司さんも誘われてるんですよ、うん、で、誠司さん、リリーさん、議長さん、3人で、うん、相沢に言われたから区役所に行ったら、相沢はもともと区役所に根回しして門前払いされたんですよ。あ、そう、そう、でね、その後、喫茶店かなんかに行ったんですよ、4人って、うん、で、まあみんなこう飲み物頼んだんですけど、アイザーだけ塩焼きそば食い出したんですよ、いきなり空気読まれへんから、うん、でね、その移動のタクシー代もリリーさんが出したんですよ。普通出しません、ね、うん、タクシー代リリーさんが出して、そこのね、食事代機長さんが出したんですよ。普通出しません、ね、で、その後カラオケ行ったんですよ。そこのお金も払ってないんですよ。いや、だから人間性も腐ってるんですよ、あいつ。いや、だからね、あのゼロワンさんがその区役所に行っても全く意味ないから、うん、じゃあ全く意味ないし、じゃあ、あのね、仮に花屋が言ってることが全て事実で仮定して、はい、だったらもう潰したいじゃん、はい、で、どうしたら潰せるの？あの、ゼロ
さんの経験であいつを平凡にしますか。それどうやったらできるんやろな、みんな。まあ、だから一番ないのは逮捕じゃないですか。逮捕。そう、いや、あのね、ゼロワンさん、ゼロワンさん、ゆまるさんってご存知ですか。ゆまるさんね。ゆまるさんの携帯電話も壊してんのに払わないんですよ、あいつ。うん、これも全部裏取ってます。表現、動画も揃ってんのに、あいつその携帯も弁償しないんですよ。これ、ゆまるはどう動いてるの。いや、もうゆまるちゃんはもうその警察に行くのやっぱだるいから行ってないんですけど、うん、いや、これね、その時店におったバーのマスターで、目の前にその2人の仲裁に入ってた男が投げた、2回投げたって証言してるんですよ、うん、で、動画にもあいつが投げてる場面は映ってないですけど、音が鳴ってたりっていう部分もあるんですよ、うん、宿にあいつ払わないんですよ、うん、いろんな人に迷惑かけて。でも、役所とか行政にもすごい多分連絡数は行ってるじゃん。言ってます。これワンチャンあるよね、行政が調べたりね。今あのさっきの話だとね、その警察関係が動いてるって話もあるから。いや、だからあのね、あの早かれ遅かれ多分ね、パクられるかどうかわかんないんですけど、うん、返還は入ると思うんですよ。よね。そうなんですよ、うん、鉄椎がね。ただね、ゼロワンさん、ゼロワンさん、うん、ゼロワンさんも配信めっちゃ長いじゃないですか、うん、はいはいはい。あんなね、ポットでの2ヶ月、3ヶ月、人に迷惑かけて不正受給してるやつが、うん、プラチナプラスになりたい、私は配信者で大手になりたいとほざいてるんですよ。それもね、聞いてて気分悪いですよ。でね、いろんな人に絡んで、でいろんな人に迷惑かけて、で、全員踏み台にしていこうとしてるんですよ、このアホは。あれ利用されてる、もしかして俺。いや、めちゃくちゃされてますね。これ、変な立ち回りできないね。めちゃくちゃ利用されてますよ。ねえ、で今あいつ枠取ってるでしょ。あ、戻ってきた、リオおばさん。あれ、声聞きたくないじゃないの、相沢さん。ちょっとね、まあ煽るのはやめてもらって。そういうことですか。そういうことです。他に何かあります。あの、この涙も嘘です。で、口から出る言葉全部嘘です。で、あとね、警察に警告が言ってるってこいつアホみたいに言ってるんですけど、来てないです、警告なんて。まあ、警告が、はい、これも私警察に電話をかけて、ちゃんと確認してますし、うん、出頭命令が出てるっていうのもこいつ何回も言ってるんですけど、それも嘘です。うん、全部嘘です。こいつの言葉 95% 嘘です。うん、なるほどですね。そうです、はい。まあ、わかりました。ありがとうございます。羽根屋さん、ごめんなさい、これラスト。慢性疲労症候群も嘘です。うん、これもちゃんと病院に電話しました私。ごめんなさい、ゼロワンさん。慢性疲労症候群って、うつと一緒で簡単に取れる、誰でも。あ、なんでそれもね、病院に、こいつが詐病してるっていうので、僕電話しました、今日。うん。で、もう一回月曜日電話します。これ、演技すれば取れる、誰でも。いや、だからそれって、あの、騙してるじゃないですか。確かに。そう、それも、あの、その病院の先生に YouTube の動画確認してもらってます、今日。うん。なんでまたそれ月曜日確認します。ごめんなさい、ゼロワンさん。いやいや、ね、ありがとうございます。いろいろ教えていただいて。はい、すいません、はい。はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、失礼します。はい、騙してる俺のこと。違う、録音して警察に持っていきます。うん、今の全部録音したから。警察にも。俺を利用しようとしてる。違う、花屋を突き出す。無理。してないですよ。全くしてない。踏み台にしようとしてる。してないですね、全く。俺を味方につけて。違う違う、なるよ、やってきますね。うん、あれ警察に出しますわ、ほんまに。もう我慢できへん、無理。レモンさん、飲み物どうしますか。レモンサワー、マリオ、レモンサワー、レモンサワー、レモンサワー。これ、利用されてる。いや、コウキちゃんに。いや、大丈夫。大丈夫。うん、そんな嘘ついてない。ついてない。何も、何も。なんか全然区役所も病院も全部ついてきてもらっていいですよ。で、区役所って言って門前払い食らったらどうする。そうですよね。だから根回しするんでしょ。いや、しないしない。私がだから、あの役所と電話するのを聞いてもらったら一番早いと思う。役所と電話するの、あの何は警察に私がどういう話をしてるか一緒にじゃあ言ってくださいよ。それで門前払い食らったらどうなる。あ、それはならないです。警察はちゃんと私がこの人にはあの事情を説明してほしいということを伝えるんで、警察はそれは大丈夫です。うん、全部待ってるから。
何や警察担当の方、日勤の女性なんで、うん、再放送になるしね、うん、再放送これちょっとみんな救えるか、ちょっと綱より大変だぞこれ。綱よりなぜ4件か5件かで、講師じゃなかったらしいじゃん。講師ですよ、あの講師取引先には、取引先には講師じゃないもうやめて、こうきちゃん、もう認めよう。いやいや、ほんまに違うんで。じゃあ、取引先に電話しますよ、だから聞きます、うん、聞きます、うん、もう認めよう、強がるのやめて、もうただ配信に絶対載せれないんで、うん、後でいいですか。電話しますって強気なのに後でいいですかって。あのもうすごく迷惑かかってて、うん、あの勤めてる女の子、電話できないじゃん、勤めてる女の子に講師じゃないでしょ、 LINE 教えてくれってスパイが言って、私のことを LINE でめっちゃ聞かれたりとかして、すっごい業務妨害食らってるんですよ、うん、私の取引先だから、もう本当に実害出てるんで、うん、なんかね、言いますよ、その取引先が困ってるっていうライン来てるから、それなんかあの見せますよ。違う違う、それは講師かどうかのソースにならないから、本当に講師かどうかのソースを見せてほしいよね。だからそれじゃあ私があの配信聞いてもらったら電話で喋れるんで、スピーカーにせずに喋ればいいです。違う、ダメですよ、配信使われてるっていうこと自体がもう店が全部 NG なの。その店の、受付の人の声も吐くなで流されたんですよ。だからそれに対しては講師じゃなくていいじゃん、こうきちゃん。いや本当に講師なので、プレイヤーではないっていうことです。違いますね、全然全く。みんなそんなの言ったらダメだけど、なんでもう全部嘘認めちゃいなよ。嘘じゃないから認めれないですって、本当に。そうなの、はい、なんやったら私めっちゃ付き合い長い人たちに聞いてもらってもいいですよ、ほんまにそうやから。付き合い長い人、うん、だから私は、うん、だってお店に電話する、結局お店の都合が悪いから電話できないっておかしいねってことが、電話するって言ったら電話してよってことないので、今言ったのは私の長い知り合いに聞いてもらってもいいですよって言うんだったら俺は聞かせてほしいから、うん、でそれで結局昔の知り合いも今忙しいから電話できませんってなると何を言ってるんだろうなっていう、そういうことでしょ、うん、でちょっとなつきちゃん最後ね3人電話するって言ったんで、いや無理です、喋りたくもない、俺が喋るの。あ、分かりました、うん、いいですよ、うん、でまた泣いてきたらいいんじゃない。全然そんなのいらないですよ、うん、なつきちゃん電話出て。これはね、あ、もしもし、あ、お疲れ様です。なつきちゃん、はい、まあ、なつきちゃんの情報を教えてくれる何かあったら、あの一回聞いてもいいですか、2点。まず嘘絶対やめてね、なつき。はい、うん、相沢さんは何様ですか、神様ですか。なんで人に泣き配信やめろって言って自分はできて、人に裏切るのをやめろって言って、ね、自分は誠司さんのこと裏切ってんのに人のことばっかり悪く言って自分の悪いところを認めないで、なんで警察に私が突き出されなあかんのや、教えてください。はいはいはい、だから人には言うくせに同じことやってるよって話。あ、そうです。で人にいろいろ言うなとかって説教垂れてるくせに自分はいろんな人に喧嘩売ってると。はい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 、どういうことやそれは、ブーメランやないかっていうのが1点ね。はいはい、じゃあ2点目お願いします。2点目はね、あの警察って私なんか犯罪行為しましたか。で、あと 病院行けとか入院しろとか、相沢さんはあの医師免許を持ってるんですか。
知的障害者とか言ったり、そのこと言ってるの、統合出張症って決めつけたり、うん、ね、風評被害に遭ってます、うん、医者か神様か知らないけど教えてください、うん、それは謝ってください。答える義務がないですね。いや、ひどいんじゃない、答える必要がないので謝った方がいいんじゃない、ないですね。ちょっとなんで切るの、ひどくない、ちょっと、ね、関わりたくないので、私からしたら存在のないものなんですよ。じゃあ私に何をしたか知ってます、存在の、無理ですね、存在なしです、存在価値がない私には、うん、ひどくないか、無理ですね、無理です。何されたの、じゃあそこまで、私あの住所をバラされました、私の大事な人の仕事場バラされました。ちょっと待ってください、じゃあ時系列から言うと仲直りする前だから、仲直りした後のこと言って。仲直りした後はアイナさんの枠に上がってまた同じ嘘をついたんです。どんな嘘ですか。私が生活保護不正受給してるとか、うん、私の仕事が全部嘘やとか、何も知らんくせに、ん、仕事が嘘だとか、はい、だからもう私関わりたくないんで、本当にもう警察に突き出すって決めてるんですよ。 何で警察に突き出すの。名誉毀損です。名誉毀損、はい、もう全部あのこいつの動画全部送ってる、何時何分の何秒のここで名誉毀損、こいつはもう通るんですよ書類。でも、もう時間の問題、そう、もう相談に行って、6月から、はい、6月からで、さっき、おとつい公園に来たので、うん、はい、もうこれはもういよいよですねって警察が言うたんやから、いよいよですね、はい、でも6月から警察にいろいろ行ってるけど、7月ですよ、7月、うんうん、MI もね、 何かしら、違う違う違う、 MI 君なんてもう話進んでて、うん、MI 君と私もう和解してて、うん、彼のコラボに上がるぐらいだから大丈夫、で何もない、あの彼氏のホストへの嫌がらせね、イキリストに対しても、はい、警察に動くっつって何一つ結果が出てないじゃないですか、うん、いやもう花屋と夏希は許しません、無理です。その時イキリストのことも MI 人気も許しませんって言ってましたよ、うん、でもこれはその時の勢いで言ってるんじゃない、何を警察に今電話しましょうか、はい、はい、電話してください、配信載せたらダメですよ、うん、バンになりますよ、うん、だスピーカーでいいですよ、スピーカーじゃなくていいですよ、うん、俺が言ってるのは連絡を入れてるか入れてないかではなくて、警察に本当に電話していいんですね、うん、警察に電話して動いてるのに何一つ動きがないよねってこと言ってるの、うん、これただのヤバい人だからね、なんかあって警察に電話して、トシさん飲んでる、はい、ありがとう、サイドありがとう、飲んでる、はい、うん、ハリタ飲んでる、はい、いただいてます、社長、社長、ハリちゃんによろしく、何誰にハリちゃん、ハリちゃんによろしく、ハリちゃん今日泊まってあげて、私、トシさんち、何は警察、何は警察、店長は願いだから、すいません、もしもし、あのね、もしもし、もしもし、聞こえます、聞こえます、聞こえてますか、あ、本当ですか、ちょっと待ってください、聞こえます、ブルートゥースの、あ、わかりました、すいません、あのね、生活安全課のミュートしてもらいます、名前言うんで、え、警察官の名前言うんでミュートしてください、うん、ミュートに、な、何を言うの、何を言うの、あの名前を警察官の名前出したらダメなんでミュートしてもらっていいですか、警察官の名前を出したらダメ、怪しくない、ちょっとすいません、どういうこと、あのね、生活安全課の辻元刑事か加世田刑事いらっしゃいます、利用されてる、辻元刑事か加世田刑事、不信感がすごいわ、あの辻元さんか加世田さん、どちらかいらっしゃいません、女性刑事の加世田さんか辻元さん、聞こえない、うん、いけます、あ、ね、生活安全課の辻元刑事か加世田刑事お願いしていいですか、安楽と申します、はい、加世田さんですね、
加瀬田、加瀬田、女性刑事加瀬瀬、はい、悪い、5000人ぐらいいました、さっき。え？あの、花屋が喋ってた時って5000人もっといたんじゃないですか。あ、辻元刑事ですか。辻元さんですか。辻元さんですか。はい。あ、じゃあ今日あの加瀬田刑事も辻元刑事もいらっしゃらないです。あ、あのね、私の名前聞いてますか、さっきの受付から。あ、安楽かなと申しますが、あの7月からね、あのはネット配信者とのトラブルなんですけども、7月から加瀬田刑事と辻元刑事に相談に乗っていただいている件でお電話差し上げたんですけど、お分かりになる方いらっしゃいますかね。今日はいらっしゃらない、うん、ではあのまた明日の、午前中にちょっとご連絡差し上げたいんです。今日ね、とあるその私に対してずっと嫌がらせを続けてる配信者にまた警告のお電話を、4回目の警告のお電話を入れていただくお約束になってたんですよ。それがまだ警告いってないみたいなので、ちょっと確認したかったんです。うん、はい、あ、そうですよね。だからあの月曜日にならないとその来られないってことですよね、担当の方2人とも。はい、わかりました。はい、はい、失礼いたします。っていうのは、何であろうが、どういうことでしょう。最後に刑事がつくから、しっかりと動いてるよっていうソース。はい、そうですね。パパ、明日僕は、パパ、まあ、動いてるよっていう、その電話の前は何だっけ。うん、ちゃんと私、今本当に警察にはかけてました。本物でしたね。これは間違いないです。ほら、番号一緒でしょ、さっきと。うん、これで、うん、ここからかけた。うん、うん、でも、この番号やったらそうなんだ。確かに。で、部署はどこに繋がったんですか。生活安全課ですね、今は。付きまといなんで、主に。生活安全課ってこの時間もいるんですよ。あ、うん、当直、今だから当直で生活安全課の人がいないから、あの月曜日にしてもらえますか。うん、で、なつきちゃん嘘言ってない。いや、本当のことは言ってないですね、何一つ。あいつが喋ってること9割嘘。でもなつきちゃん嘘つきにしてないでほしいな。でも虚言癖なんで、もともと。行きます、私の友達の場合に。配信はつけれないけど、あの言ってもそのバーの共通の友達とか普通に終わってるって言ってますよ。人格見ますか。でもなつきちゃんなんか素直でいい子、うん、でもみんな聞いて、なつきちゃんって火薬手ってしてるからね。みんなちょっとそこも怪しいよ。かえちゃんとエッチしてるでしょ。ちょっとそこがちょっと引っかかるけどね。中村くんとか、それはすいません。いやちょっとそこが、またが緩い女はね、ちょっと信用できないんだよ。ふわっちあるあるね、またが緩い子はちょっとだらしない子多いからね。うん、そうでしょ。またが緩い子でしっかりしてる人いる？いないやつ。また硬いじゃん、この子。これね、バーのオーナー、私が出禁になったっていうバーのオーナーですけど、聞いて、ほら、夏希のことを、アホなんだ、いつは、さすがに終わってんな。あの不満を受けて、それを文面だと終わってんなってことね。で、私はあのつい最近も出入りしてるんだから。あ、それ以前あのイキリストの配信に映ってた方。あ、うん、それはまた別。あの、それはヤブさんでしょ。ヤブさんはもっと長い。ああ、なるほど。夏希は格好を何も知らないですよ、あの子。
過去を知ってる唯一の人。私のあの周りの人。で、なんでふわっち一緒に始めたの？ふわっち一緒に始めてないですよ。あの子はもともとふわっちのアカウント持ってて、うん、あのゼロワンさんとかパルパルさんとか。これマリオ充電できないね、これ。充電切れてまうよ。マリオ。セイジに何を聞くの？あ、優しい。すいません、なんか皆さん。あ、いやいや。社長、すいません、ちょっとふわっち配信してます。はい、社長、これ社長じゃないわ、うん、マリオ充電できないで、これあ、マジか、コード、うん、あ、充電できた。みやべんさん、ここダメよ。あら、抜けてます。抜けてるとか、これがもう機能してない。あら、コンセントが、うん、うん、社長だ。なつきちゃん、ちょっとかわいそうじゃない？何がですか？ん？何がどうかわいそうなんですか？嘘ばっかりつくの、うん、謝っては手のひら返して、謝っては手のひら返してですよ。どこ信用したらいいんですか？うん、教えてもらえますか？あ、なんでさっき電話切ったの？え、私話す気もないから。いや、俺が話してたじゃん。あ、そうですね。じゃあもう一回聞き直し上げたらどうですか？私は喋らないけど。私は警察には突き出せますけど、どうやっても。突き出しても何もならないと思うね。え、名誉毀損で訴えますね。それは突き出すことじゃないでしょ？訴えるってことだから。名誉毀損、強行犯なんですよ、今。強行犯係の担当。ん？名誉毀損。それ、刑事事件？刑事事件ですよ。刑事事件？はい。何の名誉を毀損されたの？あ、めちゃめちゃいろんな配信でいろいろ言われてるんで。刑事？全部ソース出してますから、警察に。それ刑事で取り扱ってくれるの？はい、取り扱ってくれます。嘘でしょ？民事じゃないの？民事じゃないです、刑事です。それ何罪？名誉毀損です。名誉毀損罪、うん、名誉毀損、うん、刑事事件、名誉毀損罪って刑事事件にできるっけ？それ何、罪状、法律的に何罪、何罪それ、ググっとるやないか。ググっとるやないか。証拠を出そうと思って刑事事件だからって。ググっとるやないか。刑事告訴、刑事告訴、侮辱罪、侮辱罪、これは刑事告訴、刑事事件ですよ。刑事告訴が受理されると、その後ちゃんとソース出そうか。事件で逮捕されるケースは稀でありって書いてあるね。うん、でもね、稀じゃん。普通に民事も刑事も両方いけるって南警察の人も言うて、めちゃくちゃ稀らしいで、これ刑事事件は、名誉毀損は。でもね、あの今年から法律ちょっと変わる。稀を適用できるの、夏希に。厳しいと思うよ。うん、で私あの子違法行為いっぱいしてるの知ってるから、それも全部ソースあるんで。違法行為、うん、あの子すっごい違法行為繰り返してるんで。コウキちゃん、人に虚言癖って、コウキちゃんが虚言癖じゃない？違いますね、全く。うん、本気でやってるんで。本気でやってても形になってないじゃない。一つ何が形になってるの、うん、だから月曜日はっきりするんじゃないですか。月曜日はっきりする、うん、だって何が警察にまた連絡するから。警察に電話するのは誰でもできるよ。そしたら親身に聞いてくれる、うん、それを盾にね、そんなね、あれしててもダメやん。電話したったとかね。私に警察に言うなって言うてるの？いや、そんなことは言ってないよ。でしょ、私の勝手でしょ、それは。いや、誰でもできることがやってるわけで。弁護士も警察も両方とも入れますよ。両方とも入れる、はい。脅しじゃないからね、これ本気でやってるんで。これイギリストの時も言ってたじゃん。でもイギリストの時も仲直りしてるじゃん。イギリストは、うん、あの私のお友達のバーの、オーナーさん、オーナーさんというかあの責任者の方がイギリストに火傷を負わしてしまったから、そこはもうこっちも悪かったので、うん、でイギリストは本当に、うん、あのここまでこれ以上行ったらまずいっていうところで引いてくれたので。
引いてくれた、ちゃんと引いてくれた、他のことを取り扱い出して、うん、私に最近全然絡んでこない。だから彼はやっぱり配信者としては晒し配信とか暴露配信ですけど、でも配信者として一流で自分のリスナー大事にしてるんですよ彼は。だから私彼のことは認めてるんですよ、イギリスとね。認めてる、認めてる、配信者として、うん、私とっても嫌だったけど、うん、やれ された時はむちゃくちゃ嫌でしたよ。だけどもあの配信者として活動してるっていうことが分かるから、あの認めてるっていう発言を配信者ができるのは対等か、もしくは上だから、で僕は認めてないですよ、そうですね、あなたのこと、はい、うん、ちなみに、はい、あの認められてるか知らないけど、それはね当たり前な、当たり前な話だから。今頼れる人がいないんだよね。うん。いや俺もちょっとこれ、夏希ちゃんに謝ることはしてほしいかな。あ、全くしないです。絶対無理です。病気扱いとか。絶対無理ですね。ひどくないか。いや私も同じことされてるんで。それでも病気とかいうソースはあるんですか。うん？うん。何ソースどこにあるの？奈々ちゃんのこと、奈々ちゃんに何か言ったの？藤沢奈々ちゃんに。いやいや、あのなんかね、私が藤のもんじょりさんを知らない時に、知らない人の名前ばっかり出されても困るから、そんな言わんとってって言った時に、私も聞いたってて、今そんな小物知らんって言ったことがあるらしいんですよ。でも私全く覚えてなくって、でもそれをずっと一回言ったことをずっと引っ張られて、あたかもさもずっと言ってるみたいな。ナナちゃんイコール藤さんなのって知らなかった、知らなかった、配信のことを知らなかったんだ。はい、で知らなくて言ったらしいよ、うん、すいませんでした、もんじょりさん申し訳なかったです、うん、ふわっちから配信始めたから、ふわっちの配信者しか知らないんだよ、リスナーもあの配信者も3ヶ月しかしてないから、それは本当にすみませんでした、もんじょりさん本当に申し訳なかったです。見てらっしゃるかわからないけど、でこれね、これいじめ配信とかじゃないよ、これ通常枠でもこうなるんだもん、俺ですらこうなるから、話聞けば聞くほど荒れる、これはね皆さん救えません、はい、これは救えないよ、まあ、じゃあ自力でなんとかするんで大丈夫です、うん、は救えない、はい、だって謙虚じゃないじゃん、まあそうですかね、うん、だってリスナーとも配信者も仲良くしようって気ないじゃん、ちょっと揉めてる人には高圧的に、うん、さっきの夏希ちゃんもそうだし、いや私だって謝る必要ないから彼女には一切、で冷静に話し合うことはできる、全くないです、いや話もしたくない、もう警察です、彼女は無理、弁護士か警察、私は話さない、無理、私の人生に入ってきてほしくないから無理です、絶対に無理、私の人生に入ってほしくないんだ、ふわっち辞めたら、え私はやりますよ、あの子が辞めればいい、あの子の勝手ですよ、続けるの、私に絡まんかったらいいねんから、私の人生に入ってこなかったらいいねん、うん、でもね人生これだけ人間嫌ってるって分かります、人生いるでしょ一人ぐらい、絶対関わりたくない人間、長く生きてたら、それですよ、わかります、うん、私の気持ち、でも自分で変えてない、いません皆さんそういう人、自分が辞めるしかないよね、うん、私辞めないですよ絶対に、じゃあ我慢しないと、でも相手に言ってるから、みんな嫌いな配信者いるよね、だからもう私、だから私から名前出すことないんですから、こうやって嫌いなやついるよ、ふわっちに、うん、ブロックしてるけどね、嫌なやつは関わってないよ、うん、そうですね、だから関わらないって言ってるじゃないですか、ゼロワンさんに、だから関わらせようとしないでください、いやもともと仲良かったし、いやもういらないです本当に無理、そうですか、はい、これはもうゼロワンさんのことめちゃくちゃ尊敬してますけど絶対に無理、誰に言われても無理、アイラさんに言われても無理なんやから無理です、じゃあ皆さん一通り話を聞いたところで、趣旨に戻りたいと思っております、これを踏まえた上でね、まず火薬さん1週間版です、皆さん知らない人1週間版で、もともと火薬さんいたんだけど、で、歓迎舞台の状態です、こうちゃんいます、はい、お着物約1時間半、ジジさん、すみませんでした、ね、でリーター君、皆さん本当に申し訳なかったです、うん、すみません、でハリタン、うん、しっかりトシちゃんいるからね、トシちゃんも、トシちゃんも
起きました、うん、でもいつもあん続きならいつもこんな感じ。あの果たしてお迎え部隊は必要だったのかどうかこれ問われますけど。でそしてですね、まず大阪ね、養母の誕生日来る機会があったら会ってみたいと、で話したいことがあるとね。で今いろいろ話した上でもう一度聞いてみましょう。何かあれば。ちなみに今夜だけで、もう明日から忙しい。だからあの生活保護のその一部の医療扶助を受けてたのをそれを生活保護って認めなくて、それは申し訳ないと思うし、そこに対してはリスナーさんにやっぱりそれは。そもそも俺に会ってどんな話をしたかったのか、会いたかった理由。あ、私ですか、うん、だからやっぱりその会って何をしたかったのか、配信をやっぱりプラチナプラスを目指してやっていきたいので、うん、あのうまくそのやっていくためにはどうしたらいいか、うん、聞きなよのを教えていただきたい、うん、夏希に謝りな。自分が悪くないと思っててもそうだよね。俺だってね、我慢してスパーク、じゃあ分かりました、謝って喋らせて少しは、はい、すいません、うん、俺だって我慢してねスパークに出てもらうために政治に謝ってるよ、頭下げて。それ見ましたリスナーさん、うん、そうでしょ。悔しい気持ちはあるよ、いろいろ俺だってね、うん、いろんなねことがあったから。でその一件ね、沢尻さんの件は警察が家に来てもう打ち切ると、で本人にこれ以上俺に付きまとわないようにっていう話で終わったんだけど、その話もあっても俺は謝るよ。そして花屋にも冷静に喋ってね、謝った方がいい。は？うん、そりゃそうだよ。何についてですか？ん？何について。じゃあ俺が一つあるのは、不正、あの不正じゃない、あの生活保護はもらってなかったってずっとおっしゃってたわけだよね。でもそれは自分の、あの入ってたわけじゃん、知らずに入ってたっていうのを自分が気づいてない状態で生活保護もらってないっていうことを言ってるってことは嘘をついてたわけだから、まずそのことぐらいは謝った方がいいし。わかりました、うん、じゃあ一つだけ言っていいですか。謝りますので一切私に配信上も私生活にも関わってこないで約束させてください。そのトーン入らずプラチナプラスになるには、うん、ね、常に一定冷静に喋り続けなきゃ無理、うん、私謝罪する意味を持たせたいんですよ、うん、発狂やめて。発狂しない、うん、発狂する方っていうのは困難3割にも満たないです、うん、発狂する方っていうのは利用される側、うん、プラチナプラスになるには利用する側にならなきゃいけないの、わかる？わかります。違う？そうですね、うん、プラチナプラスになるためには発狂してる人をなだめる、うん、こっち側の立場に目指さなきゃいけないから。あなた自分が発狂してるいろんな人に利用される立場なの、うん、そうですね、わかる、はい、だから今からやってみよう。わかりました。まず夏希ちゃんと喋って冷静に喋って、謝れることは謝る、自分の非は認める、でもここは譲れないよって冷静に喋る、うん、わかりました。俺は喧嘩する上でも冷静に喋るよ。わかりました。発狂なんかしないよ、宮城くん、宮城くんみたいな。いいです、やりましょう。じゃあできます。できますよ。みんないつも冷静だよね、俺あの口喧嘩しても。違う、リタ。いや、もちろん発狂なんかしないよ、うん、それがふわっちのプラチナプラスや、はい、目閉じてごらん、目を閉じてふとね、で心にね、海を浮かべな、うん、こんな波が荒立ってたらダメ、ある一定の集中を超えると、うん、波ってないよ、うん、そうですね、波がない、ピーンと、うん、無にしな、うん、その状態で廃止に挑めなきゃいけない、うん、今は荒立ってる、うん、抑えな、うん、ある一定の集中して、うん、分かりました。できる、はい、うん、発狂したらもうアウト、二度とプラチナプラスになれない、お前は。分かりました。で、波が一定になったら目を開けな、うん、大丈夫ですよ。大丈夫、はい、うん、じゃあ、さあ聞いといてね、波の呼吸ね、うん、ちゃんと謝るやん。はい、ちょっとアップしてください。あ、どうぞ。失礼します。
なつきちゃん、こうきが、はい、こうきちゃんが話あるらしいから聞いてあげて。はい。はい。なつき、私が どうした？私が、なつきが私のことを悪いと思ってる部分すべて認めて謝るわ。申し訳ありませんでした。それだけ。ただ謝罪をしたかっただけ。じゃあ何と何が悪かったんや。あなたがそれを言ってくれる？あなたが私の何に対して怒ってるか言ってくれる？それは私が言うことじゃないよ。さっき私に対して謝ってって言ったよね。うん。言ってくれるかな。私バカやから分からへんねん。あなたを怒らしたことを私に教えてくれる。私バカだから分からないからお願いね。いつも IQ すごいって言ってるやん。130あるんやろ。分かるじゃん、うん、でもね、私よりあなたの方が IQ 高いと思うね。だから教えてくれる。私の方が至らないから教えて。え、ごめんね。じゃあなんで私のことを知的障害者って言ったの。あ、それは私お医者さんじゃないのに悪かったね。ごめんなさい、申し訳ありませんでした、うん、おかしいよ。そうね、申し訳なかった、ごめんね。自分が IQ130 って言ってるのに、うん、私に知的障害者って言ってるのにあなたの方がね、頭いいって。そうね、私病院に行ってくるわ。ありがとう、指摘ありがとう、ごめんなさいね。あとは、え、あなたが教えて。私何もわからないから。じゃあまずは MY ニキ君のお店にね、私のお店ね、黙って、うん、自分がお金払うって言ったのに MY ニキ君のお店に連れて行ったことを認めてください。 MY ニキさん、申し訳ありませんでした。その説はこれでいいね。で、そこからあの頭悪いから風俗でしか働けないって言ったことも認めてください。あ、あなたのことを、私がそう言ったことを、うん、それはひどかったね、ごめんなさい。で、お店に来たのも謝ってください。あ、あなたのお店にあなたのことを雇い続けるんだったら擁護してあげてねって私が言いに行ったことを謝ってほしいのね。そういうことね。お店の人に迷惑かけたことと、よし君のバーに迷惑かけたことと、警察に迷惑かけたことも謝ってください。わかりました。すべて私が悪いです。すいませんでした。これでいいかしら。何か他にある？まだ。あなた、あとはなんで警察に突き出すって言ったんですか。それはあなた胸に手を当てて考えてほしいわ。でも謝るね、申し訳ありませんでした。他に何かある？もう ないですけど。うん、ないですけど。何かな。あの、なんで仲直りした後にね、急に電話かけてきて発狂されて、うん、アイラさんをね、枠に連れてこいって言ったんですか。それを、それも気になってて教えてほしいです。それはあなた、アイラさんの枠で私のことをあの精神障害とか言ったね。それに怒っただけ。でも私が悪かった、大人げなかった、ごめんなさいね。仲直りしたのに、仲直りしたのにあなたのことをまた怒って申し訳なかった、ごめんなさい。あの、精神障害って一言も言ってないです。あ、そうなの。じゃあそれは私の勘違いね、申し訳なかった、ごめんなさい。じゃあこれからね、警察に突き出すとかね、お互いそうだけど悪口言ったりとか、配信上で鉢合わせても警察呼んだりとかせずに、エンタメで楽しんでできますか。私は一切あなたとは関わりたくないの。それは申し訳ない。そこはちゃんと受け入れてね、申し訳ありませんでした。あなたとは人生も配信上でも一切絡みたくない、これは分かって。申し訳ないけども、仲直りはできない。できません ね、 んなんね。申し訳ないけど仲直りはできないのよ、あなたとは。ごめんなさいね。仲直りはしようとは言ってないです。うん、はい。そんな謝り方、謝ってるうちには早いやろ。やめてやめてやめてください。今の方はリーのつこ方ですか。リリーさん。謝っていい、やめてください。そんな謝り方やめてください。やめてください。リリーさんじゃないと思う。リリーさんの声じゃない。リリーさんの声じゃない。あ、違う。何かですかね。リリーさんの。あの、アユちゃんじゃない。アユちゃんかな。いや誰これ。リリーさんには絶対ない。そんな言い方なんか。誰これ。大人やったらそんな
誰ですか？いや、まずお電話されてる方誰か分からないんで、お名前の方。あ、ごめんなさい、すいません。誰ですか、これ。リリーさんじゃないでしょ、誰か。リリーさんじゃないか。違います。絶対違うね。違います。なんか、ちょっと発言されるんであれば、お名前の方をお願いしてよろしいですか。ただのリスナーです。ごめんなさい。あ、リスナーさんとね。え、はい。リスナーさん関係。そんな切り方。やめてよ、タバコ。ゴールちゃん、びっくりした。あ、みんなのリスナー。あ、夏希のリスナーな。あ、みんなのリスナー。でもあなた関係ないのに、ちょっとそれは入ってこないでくれますか。申し訳ないですけど。あ、すいません。うん、どうしたの？社長から言ってることあるのか、みんなに。もうちょっと。そうですね。僕ドリンクもらえたら嬉しいです。ちょっと見たいから、3杯おごるわ。ありがとうございます。レモンサワー。聞こえてますか？全く聞こえない。あ、今聞きます。聞こえてます。で、他に私が謝らないといけないことはどこかな？謝罪の仕方が間違ってます。え、あなた夏希じゃないでしょ。あなたとちょっと話すことは申し訳ないけど。大丈夫ですか、この人。そう、リスナーさんはちょっとね、はい、ちょっとリスナーさんの方はちょっと発言控えてもらってよろしいですか。あ、わかりました。すいません、黙ります。まあ、誰が多分どう見ても愛蔵さんの謝罪って多分謝罪じゃないんですよ。あ、うん、薄っぺらい謝罪なんですよ。で、本当に心の底から悪いと思った。ちょっと感じて受け取れてない。各自ゼロワンさんがプラプラになるには、ね、こうした方がいいっておっしゃってくれてるのに、その態度やったらプラプラはなれないと思います。ゼロワンさん、レモンサワーお願いします。え、セイジさんにも言われてたでしょ。すぐあなたの感想でしょ。ね、うんうん、ちょっと待ってね、違うね、私これからまだ他の方にも謝罪の電話しないといけないの、ね、ちょっとかぶせないでくれる。私これからね、まだ他の方にも謝罪の電話しなきゃいけないの。話をかぶせて、そんなんでプラプラなれるか。おめえ何様やねん、やめてください。ちょっと酔っ払ってるかな。酔っ払ってるかな、ちょっと夏希ちゃん。いや、酔っ払ってないです。なっちゃん、ちょっとやめてください、もっと。ちょっといいですか、今真剣喋ってるんで。言ったの全部聞こえてましたよ。分かった。じゃああなたが言ってること全部認めて、私謝罪してあげるから、よく画面見てね。夏希さん、本当に申し訳ありませんでした。他に何か言うことある？これ以上他に謝罪することあるかな。私がね、行くとこ例えば来月のスパークとかに行って、また警察呼ばれたりとかしたら困るんで、また私が行くとこに警察呼ぶんですか？いいえ、全く。あなたのこと全く興味がないので。じゃあもうこれからは警察に迷惑かけないって約束してください。あなたが私にやったことは警察に相談してることは推し進めますよ。それはもちろん私の勝手なんで。はい、で、私はあなたに何をしてるんですか？あなた、それ自覚がないのが良くない。何犯罪行為してるんですか？それはね、もう弁護士さんとか警察から聞いてちょうだい。私はもうそれは進めていくことなので、それはもう決定事項やから変えてあげれない。それごめんね、申し訳ないけど。風の声だよ、うちは。あんた、まあ、分かりました。今日夏希も落ち着いて喋って。落ち着いてます。じゃあ、どうだった、みんな。謝罪してあげるはちょっとやめよう。いいかな、対等に喋ろう。対等にね。ただ私全部謝罪したんでね、本当に、でしてあげるじゃなくて、ごめんねでいいと思うよ。もともと友達だから。あ、本当に、申し訳ありませんでした。ごめんね、謝罪それで。お互いね、ちょっとここだけ譲れないところを守り合えばいいんじゃない？そうですね。夏希ちゃんどう？はい。お互い嫌がらせ行為はもうやめよう。
はい。でこれ下方に俺全ゲート向けるから、ね、これはどっち使うじゃないけど、でどっちが何条件は、夏希から条件教えて。なんかそのいろんな人に障害者とか夏希が悪いとか、うん、警察行きっていう発言はこれからやめてもらいたいです、うん、それやめてあげて。わかりました、うん、で何かあるの。私の配信上人生に一切もう関わってこないで。配信上っていうのはどう、うん、あなたのことはもうあの私の人生から追い出したので、私に一切関わってこないで、同じ場所に配信でいたとしても私のことは映さないで。わかりました。同じふわっちやってるから関わってしまう部分は仕方ないけど、だけども私とあなたは絡まない。私をあなたの画面で私を映さない。私もあなたを映さない。わかった。ってことは突来たりとか やめてってこと、ね、もう絶対にやめてください。うん、うん、永久 NG です。うん、ってことで、で、なに、夏希？はい。で、夏希はもともとスパーク来る予定だったの？はい。うん、だったらもう、あの、後期はもうスパーク来ないで。あ、わかりました。先に来るって予定あるから。私の方が先でしたよ、でも。ん？私の方が先でしたよ、本当はね。先だった？はい。あ、じゃあもう、相澤さんがスパーク行ってください。譲ります。譲ります？はい。これ配信お互いせずに映し合わないみたいなやり方ないの？あ、それでいいんですよ、もちろん、うん、私のことを絶対この子の枠で映してほしくないだけ、関わりたくないから。その逆もそうですね。はい、もちろん私もだからあなたのことは一切映さないし、まあ、あなたのことは明日から名前も出さない、うん、申し訳ないけど私の人生から消す、まあ、ごめんね。スパーク俺の配信でしてて映ることはないからね。はい、観客だから、うん、配信回すやつもいないと思う。そうですね、うん、誠司さんとスパーク行かないと約束してます。そうなの。うん、でも誠司さんが私にこの子を仕向けたから誠司、うん、さんとの約束は守る義理がないと思ってます。あ、誠司にはスパーク行かないと約束したの。うん、一旦誠司さんが私に対していろいろ教えを説いてくれて、うん、でしたからね。でも次の日に夏希を仕向けたのが誠司さんなので、誠司さんの言うことは聞かなくてもいいと判断してます。で、スパークは何しに来たいの。あ、私もともと右乳とかマサヤンとよくリアスーツのコラボしてるから、うん、あの応援行くつもりにしてたんですよ、本当に。だから右乳に早い段階でチケットの値段聞いて、うん、じゃあ右乳からで買うねっていう話をしてたから、うん、かなりもう前の段階ですよ、それ、うん、でもそれ誠司に約束したんなら守った方がいいんじゃない。うん、ただ誠司さんは配信で見れるから無料で。まあそうですね、うん、まあ、じゃああの夏希が行きたいと私が今回あの行かないでいいですよ、うんうん、それでいいじゃん。はい、いいです、うん、配信で見ときな。わかりました。うん、はい、夏希おいで。はい、うん、すいません、ありがとうございます。ということで、でそのリアトツ行かないっていうのは守れる。夏希ははい守ります。うん、でそういう障害者とか警察呼んだ方がいいっていうね、うん、ヘイト向けはやめてあげて。あ、わかりました。もうあの口出さないんで、うん、リスナーさんこっから見といてね、お互いに。あとリスナーさんにもお願いあるんですけど、私のところこの子の名前 NG ワードに入ってるんですよ。だから私のところにアンチの方、この子の名前を書きに来ないでください、うん、ポンプね。はい、ポンプしないでください、うん、一切、うん、私と夏希がここで01さんの前で誓ったことなので、あなたたちも守ってください、うん。じゃあこれ仲直りじゃないけどね、うん、はい、これ飲みな。ありがとうございます。まあまあ割と知りたいけど。あ、ということで夏希ちゃん今どこにいるの。今は阿鼻子にいます。阿鼻子ってどこ。堺と近いです。かなり向こうですね。あ、うん、絶対リアトツ来ないでね。はい、うん、絶対だよ、うん、はい、絶対に来たら来ちゃうからな。おかしくなっちゃうからね。お前来るやと思って来るなよ、うん、絶対やめてね。うん、で俺がね、うん、タクシー代出すからって言って絶対やめてね。出しちゃうからね。わかりました。私帰りますよ。うん、絶対だよ。じゃあね、はい、うん、タクシー代出すから。じゃあね、はい、絶対来ちゃダメだよ、うん、じゃあね、うんうん、私帰ります。うん、来るんで絶対この子。来ないでしょ。いや来ますね。来ない。帰ります。フリじゃないよ。帰ります。フリじゃないじゃん。帰ります。
フリーじゃない。プラチナプラス、うん、うん、でも帰ります。フリーじゃ、今夜は返さない。ちょっと待って、リタさん、リタさん悪いな、リタさん一番悪いやん。リタは、リタさん一緒にいたいって。いやいやいや、タタイプらしい。いやでもほんまにやめてくださいね、うん、これもしほんまに来たら私移動するし、それゼロワンさん嫌いになりますよ。いただきます。うん、うん、宮部さん、ほんまにやめてくださいね、うん。じゃあちょっと次は花屋行ける、冷静に。あ、いいですけど、謝ること謝らないと。一番ここだよ、うん、うん、ここ、あの、花屋が提示したことをね守れば、だいぶ収まると思う。花屋が事実と思ってて、事実じゃないことはじゃあどうするんですか。ん、不正受給はしてないですよ、私。うんうんうん、だそれは冷静に喋ろうよ。わかりました、うん、俺が初めに、冒頭に話するから、うん、うん、あ、お疲れっす。え、切られた、うん、あれなあ、萌えちゃん、なあ、萌えちゃん、うん、あ、お疲れ様です。萌えさん、今、すいません。いやいや、はやさんね、どうしました。で、あの、解決には絶対至らないと思うんですよ、大木さんの件はね、はい、うん、すぐには、はい、ただ、少しね、まあ少しの解決になればなと思って、で冷静に喋るって言うんで、花山さんは冷静に喋って、そのここはね、まあ直せるとこは直した方がいいみたいな、うん、で結構今落ち着いて喋れる状態だから、ちょっとね、花山さんも冷静に喋っていただいて。わかりました。はい、ということでちょっと一回話した方がいいから。すいません、ゼロワンさん、お時間作っていただいて、はい、うん、で今こうきちゃん聞いてるんで。聞いてますよ、うん、どうぞ。あ、相沢さん、なんか謝ってくれるみたいな感じじゃない。あ、そうですね、生活保護と認めてなかった部分に関しては謝ります。謝ろうとしている人が携帯いじりながら、ちょっと全然、あの、相沢さん一つ教えてあげるんだけど、はい、何ですか。謝罪っていうのは、はい、ごめんなさいっていう言葉を言うことじゃなくて、相手に対して誠意を伝える行動ね。そうですね、はい、もちろん分かってはるんや。はい、分かってます。うん、じゃあちゃんとやってもらっていいかな。はい、花屋さん、私生活保護でした、申し訳ありませんでした。ただ不正受給はしてないので、やめてもらえますか。私のリアルをかき、リアル生活をかき乱すのやめてください。本当に迷惑してるんで、申し訳ないですか、やめてくださいね、お願いいたします。ないんですけど、相沢さん、あの、そもそもさ、お前謝るっていう立場なんですか。なんで座ってるの。ゼロワンさん、ちょっと注意してもらっていいですか。冷静にね、お願いします。相沢さん、なんで座ってはるん。まず立ちなさいよ、先に。わかりました。はい、人に言われなかったらそんなこともできないんですか、相沢さん。そうですね、私が至らないところです。指摘ありがとうございます。あ、ごめんなさい、見えてます。見えてますね。大丈夫。大丈夫ですよ、うん。花屋さん、この度のことは大変申し訳ありませんでした。ごめんなさい、何のことに対して、あの、頭下げて。私は生活保護ではないと言ってましたが、医療扶助を受けているので、今生活保護の状態です。もう打ち切りに向かってますので、あの、こちらで全てきちんと対処させていただきます。申し訳ありませんでした。あの、ごめんなさい、あの、まず俺に謝罪する前に、浪速区に住んでる人たちに謝罪するのが先ですし、そもそも相沢さん、ゼロワンさんにこの場を作ってもらって、その場しのぎで今あなたの自分の好感度のために頭下げてるだけじゃないですか。だって今もそうじゃないですか。私が立てっていう風に言ってあなた立ったでしょ。すいません、私聞いたなかったのに、ね、相手から言われてからすることじゃなくて、はい、正義さん、おっしゃる通りです。申し訳ありませんでした。わかりました、すいませんでした、うん、ちょっと、マリオ、ちょっとやめさせてあげて、さすがに。あら、花屋さん、土下座してますよ、ちょっと。さすがにこれはちょっと。土下座はちょっと。あ、花屋がいいって言われ続けます。花屋がいいって言われ続けるの。一緒に行ってあげて。大丈夫です。ちょっと。トシちゃん、手伝ってあげて。トシさん、手伝ってあげて。花屋さん、いいよって言ってないよ。ちょっと、すいません、ちょっと花屋さん。花屋さん、いいよって言われするんじゃない。土下座までしたんでね。ま
ね、本当に。あのね、でもゼロワンさん、はい、そもそもね、このゼロワンさんがね、この場を作ってね、あの謝罪っていうのがそもそもおかしいし、さっきね、夏希さんの謝罪の時もね、お前とは関わりたくないとか、謝ってるのにもかかわらず、なんかその立場がよくわからないし、何に対して悪いなと思ってるのか全然意味わかんないですよ。ライザーさん勘違いしてるけど、俺別にあなたのことを憎くて言ってるわけじゃなくて、あなたが不正支給だから言ってるわけ。かたくなにずっと認めなかったよね。でも今ゼロワンさんがおってあなた生活保護を受けてるってのを認めて、飲みも飲むなよ、真剣に喋ってんのに。そういうところがさ、もう一回土下座しましょうか。じゃあ誠意が、うん、話聞きな、はい。じゃあ何をしたら許していただけるんですか。あなたの大宮の謝罪をして差し上げますので。なんで飲みも飲めんの。そうじゃないの、ごめんなさいだけでやってごらん、申し訳ありませんでした。だからなんでさ、相沢さんなんでゼロワンさんに全部ね補助してもらわないと。あなた39歳ですよね。そうですね、至らない39歳で申し訳ありません。あのその喋り方もそうなんですよ。本当にご教授いただいてるんで、はい、あのゼロワンさんのことは尊敬してるんで、素直にあの助言を受け入れれるんですよ。はい、すいません、至らない39歳で、本当に成熟してない39歳で申し訳ありませんでした。これからあの前者いたしますので、はい、あなたの助言もしっかり心に受け止めて、あの一から心を入れ替えてさせていただきます。申し訳ありませんでした。で、すいません、今の謝罪の分に関してこの状態だと1時間2時間ね話が続くので、まあ次の話題に行きますけど、で花屋さんからまあ今後こうしてね、こう しなきゃいけないというね、今後に対しての意見をもらっていいですか。あのね、はい、そもそも私もともとずっと言ってたんですけど、はい、相沢さんが区役所に行ってね、収入申告してない分を区役所の方に申告し、生活保護を切って、ね、普通に配信で、ね、請求を立てていったらいいじゃないのかなっていう提案を、はいはいはい、私2ヶ月前から言ってます。あ、そう思います、はい、ただね、彼女は私は生活保護を受けていないから始まって医療扶助になり、今こうやって生活保護を受けてるってなって、全く誠意が感じられないんですよ、はいはいはい。でね、今ねゼロワンさんとの接点っていうのを保つためにただ横で頭を下げてるだけなんですよ。だって顔見たらわかるじゃないですか、謝る人の顔してないし、で謝る人が飲み物なんか飲まないし、夏希さんの時もそう。逆にさ、俺おちょくられてるのかなと思う。相沢さん、なんかその謝るっていうなんかその謝罪ネタみたいな、せっかくこうやってゼロワンさんがね大阪におって横にいてんのにさ、この場も作ってくれてんの、なんでそんな顔色が気になるの。相沢さんどう思いますか。まあ俺がいなかったら土下座までしないよね、羽屋に。しないです。一応俺が言ってる、俺のアドバイスを聞いて俺を立ててるっていう部分はまああると思う。うん、これはそうなんですよ、ゼロワンさん、うん、だからそれってね、だから穴がち間違ってないから、謝罪じゃないじゃないですか、うん、じゃあ私直接お会いにしに行って謝りましょうか。あなたに土下座しましょうか、直接目の前で。それでいいですか。いやいや、ごめんなさい、気持ち悪いんで会いたくないんですけど、やめてください。相沢さんと私は会いたくないんでやめてください。あ、私も会いたくないんでちょうどよかったです、そこは一致しましたね。初めて一致しましたね。で、まあ今後はね、ゼロワンさん、はいはい、こういうとこ、こういうとこ、いや、あのね、ゼロワンさん、利用されてます、マジで。でね、さっき、はい、知り合いのお店行くって言ったじゃないですか。それ、はい、相沢さんがバッコリのところに行かんとってくださいね、相沢さんの知り合いの店が。はいはいはい。ゼロワンさんが会計出したら、それ、相沢さんのお小遣いになるんで。でね、ゼロワンさん、そこの今、飲み食いしてるところ、相沢さん払うんですよね、ちなみに、料金。え、相沢さんがそこの会計して払うんじゃないですか。ここですか。はい、ここは僕全部払えます。相沢さんが相談してゼロワンさんに時間作ってもらってんのに、あんなにバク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 食い物食べてたのに、相沢さんお金払わへんの。そこのあの花屋さん、そこはね、あの僕のあの美学というか流儀の話で、基本女性にはそうなんですね、あの綱みたいなね、お仏にも僕払うタイプなんで、それはちょっとあの僕の問題なんで、多分払うって言っても僕払っちゃうんです。僕は基本払うんで。
すいません、甘えていいですか？うん、誰にでも。ここまでしてもらって、ゼロワンさんにも甘えて、国にも甘えて、利用できるものは全部利用するんですね。相沢さん。そう受け取ってるんだったら、あなたには謝罪しないといけないですね。日本全国の国民の皆様、なにわっ子の皆様、本当に申し訳ありません。これからきちんと心を入れ替えて、生活保護を切って、ちゃんと自分の足で生活していきますので、できれば温かく見守ってください。申し訳ありませんでした。ごめんなさい、なんて言ってるんですか、聞こえないです。あの収入の申告は全てしております。これは事実ですので。してないですね、それ私が役所の方に確認してます。あの事実確認、私と行政の方できっちりいたしますので、それは、あの花屋さん、あなたは、携帯の修理屋さんなので、そこは私が行政ときっちりやっていきますので、申し訳ありませんでした。ごめんなさい、今脅されてます？いいえ、全く。なんですか、私が携帯の修理やってるのと行政とやっていくってちょっと意味が分かんないですけど、脅されてます今俺。全く。なんか脅してるのが見ますよ。生活保護であなた申告収入してないじゃないですか。してますよ、ちゃんと。してないですね。で、なんか、あの、こよくんも、ね、俺も、ね、花屋もやっぱその生活保護を切ってね、今後配信でやっていくってことを進めてるんだけど、で、申告、収入を申告してるのであれば、11月にはそのなんかね、生活保護停止の書類か 何かしらが届くらしくて、こよくん曰く、で、それを俺見せてくれる約束をしたから、うん、で、申告してないのであればその書類届かないし、あのね、ゼロワンさん、俺ね、区役所に2回行ってるんですよ。はいはいはい。で、その担当の人喋ってるんですけど、はい、もうな、働いてることもまず把握してないし、はいはいはい。で、ましてやそのね、申告してるなんて、ふわちのことすらも知らなかったですから。あ、そうなの？ちゃんと言ってますよ。だったら、言ってないっすね。その証拠を俺に届けれなくなるから、もう明らかに黒くなっちゃうよね。そうです。いやでね、ほんまにこいつって肌黒いんすよ。で、もし証拠を俺に送れない状態にまでなったら、はい、もうクワッチの信用度ってほんとゼロになっちゃって、はい、本当の虚言癖って俺も拡散しちゃうしね。ゼロワンさん、これね、アイラとそもそも保険証出すってやり取り8回やってますからね。8回や、1回も出してます。8回やりましたから。で、保険証ってないんですよね。保険証今ないです。でもずっとね、取りに行く取りに行くって、なくしてる、なくしてるって言ってて、8回取りに行く芸して8回出せてないからね、この人。やってます。それは警察に何回かやったの。あの、ごめん、その件も謝ってもらっていい？それ何回かやったって、そもそも保険証はないんでしょ、今の状態だと。うん、だからその時は私も勘違いしてて。勘違いか、ほら、また嘘つく。まあ、勘違いが多いから、結局。いや、相沢さん、生活保護今受けてるって言って謝ってんのに、保険証を勘違いなんかしようがないじゃない。何言うてはんの、ほら、また嘘つくの。いいえ、謝ってよ、ちゃんと。大変申し訳ありませんでした。どこの部分に？だから保険証を8回、あなたたちの認識では8回取りに行かなかったことに対して謝ってます。申し訳ありません。取りに行かなかったことじゃなくて、取れないものを、取れないものを取れると言って申し訳ありませんでした。いや、謝ってます、ほんまに。はい、謝ってます。もう今後やめよう。お前さんに言ったら、ね、誠意を伝えるやつで。あのね、相沢さん、騙されたのよ、それ。あなたが嘘ついて騙されたの、はい。あなた、それで傷ついたんですか？傷つきました、ね。ああ、そうですか。では傷つけまして、嘘で傷つけまして申し訳ありませんでした。なんでそんな嘘ばっかりつくんですか、あなたは。そうですね、私あの一回病院に行こうと思います。精神科に通おうと思います。申し訳ありませんでした。IQ130 でしょ、コウキさん。はい、IQ130 なのに勘違い多すぎるって。ね、うん、あの言い訳を勘違いってちょっと頭悪いで、うん、ああ、そうです。それちょっと苦しいから、はい、うん、だから嘘がバレたら勘違いでした、勘違いで知らなかったでしたっていうのはやっぱこうね、詰められるよ。そうです。うん、でも今後で、あの警察の僕も謝ってもらっていいですか、警告も入ってないのに。明日電話入ると思いますよ。明日じゃない、月曜日。何で電話入るんですか。あの、念書を書きに来るように説得の電話が入ると思います。何の念書を書くんですか、私は。私のリアル生活配信の配信上でも絡まないっていう念書を書いてくださいって私打診してるんで、今日。いや、じゃ あの不正受給やめてください。え、私もだから、あの不正受給はしてないですけど、生活保護はもう打ち切り準備に入ってますよ。ゼロワンさん、はい、これね、あの過去にイキリストに LINE で
フラッチのポイントは申告してないってイギリスに LINE 送ってるんですよ、相澤さん。そうなの？うん、これあります。LINE で送ってます。申告ポイントはしてないよって。だってそれ7月の段階ですよ。うん、7月も8月も関係ないね。してないよ、お前。だから一般の配信者は年一だけど、うん、生活保護をもらってる人は月一だから申告しなきゃいけないよな。そうです。だから不正受給はしてるんですよね。え、相澤さん、してないですね、不正受給なんて。なんで7月あなたイギリスに申告してないって、また嘘つくの？え、あなたイギリスに LINE 送っとったじゃん、ポイント申告してないって。ほら、もうこんなんなん、ゼロワン意味ないから、携帯に死にながらわざわざゼロワンがこの場を作ってくれてんのに、何してんの君。今イギリスの放送全部申告してる。これ何日？これ8月25日。ほら、全部申告。違う、その8月20日の前の7月何日ね。7月何日？イギリスにライン出されてるからね。7月何日は？7月何日ですか？でも申告出してるし、今の7月何日は？7月何日？うん、遡って7月何日？イギリスのラインにしてください、相澤さん。え、見せてるって、うん、7月何日、うん、7月何日の話、それ花や。あれ何日でしたっけ、うん、あの、ごめんなさい、あの気分悪いんで呼び捨てやめてもらっていいですか。花やさん何日ですか、7月の。いやいや、あの、あなたが送った日ですよ。覚えてない。いや、8月ですよ、それ。間違ってると思う。7月って間違ってる？うん、ん、これこれ。いや、あなたはイギリスさんに言っとったじゃないですか。8月のやり取りは別におかしくないけどね、うん、7月のはちょっとね。7月そんな話してない。そんな話してない。いやいや、あのイギリスにあのツイッター出されてます。ツイッター見たらいいじゃないですか、うん。まあ多いね、こういうのがね。もうあとね、うん、あの、どんどん、相澤さん、どんどん、何ですか、これ何の時間なん。え、あなた今このゼロワンさんにね、うん、協力してもらって謝るっていうもんじゃないの。聞いてる？聞いてますよ。携帯触りながらイギリスのインスタを確認してますね。インスタじゃなくて、インスタじゃなくてツイッターやねんけど、うん、話してるって。これ、これか。うん、イギリスのツイッターに出されてるよ。今のじゃないの？今のじゃない自体ですね、うん。じゃあ、ちなみにさ、相澤さん、8月のメンズエステの収入いくらやったの？8月仕事してないですよ、私。うん、行ってるね。あなたのせいで仕事できなかったから。うん、行ってるね。あなた働いてる確認取ってる。じゃあ、あなた8月何日生活してんの？あなた、じゃあそのソース出してくださいね。ごめん、じゃあ、ごめん、8月何日生活した？仕事できてなくて収入なんやったら。その前までの月の収入で生活しましたよ。どういうこと？7月の収入？じゃあ7月のメンズエステの収入いくら？そんな覚えてないの。ん、どういうこと？申告してるんだよね。メンズエステじゃないからね、しかも。8、あの、ごめん、生活保護受けてって申告してるのに貯金があるってこと？あなたには1ヶ月の余力が、ね、ほら、また嘘ついた、うん、あなた8月37万円アイテムで使って4分前だから3万円しか抜いてなくて、メンズエステで収入なかったらどうやって生活してるの？相澤さん、答えてよ。だから答えたらいいんじゃない？相澤さん、携帯置いて。え、だってそんなんあれですもん。相澤さん、20万ぐらいじゃないですか。相澤さん、8月メンズエステの収入ゼロでフワッチのポイント3万円でどうやって生活するの？申告してるんだよね。してますね。うん、生活保護だね。だから、うん、間違って、生活保護だよね。時系列を間違ってる、うんうん、だって8月に相澤さん、その話してないですもん。相澤さん、またとぼけるの？だから8月の25日ですよ、うん、ここですよ。だってこの生活保護の話が、イギリスのやつが答えて、ここだね、うん、これは本当、うん、あ、これね、違うんですよ。これ見せて、そこ。あ、いいですよ、いいですよ、うん、こいつ、これ何日のやつだろう。書いてますよ。
これね、電話しながら LINE 返したんですよ。だから話してるけど利益ないって言ってるって、あなた申告してないですよね、利益あったら。それ受枠で説明したんですけど、イキリストが説明したかどうかは関係ないけど、あなた申告してないよね。でももう紛れもちゃんとしてますよ、これちゃんとしてます。いや、ちゃんとできてないね。今も嘘ついとったよ、また。全然。8月メンズエッセの収入ゼロでマッチのポイントも知れてるのに、どうやって生活したの？うん、答えてよ、相澤さん。これね、イキリストが。待って。見せて。うん、ここじゃない。うん、ここ。ん？ちょっと待って。どこや、生活保護バレたみたいやけどってとこ。ああ、だからそれもっと前ですよ、うん、これ見せて、これでしょ、ここ、うん、言ってますよ、申告してないって、利益ないって言ってるって、おかしいね、ちょっと待って、あの申告なんか確実にしてないです、ね、この時は、うん、あのワッチのことは話してる、うん、話してるけど利益ないって言ってるって送ってる、そうです、不正受給です。でもそれをもう区役所に全部、あの今の累計のポイントを全部出して、運営会社が今照らし合わせて、だから当時は利益ないっていう嘘をついてたんだね。あ、うん、あのこれはイキリストが、あの私電話中に LINE、ね、うん、で全然やり取りを終わってくれなかったから、うん、イキリストにネタとして与えるためにイキリストに嘘をついた。いや違います、それは苦しいわ。いや違う違う、本当にそう、苦しいです。何、ネタをちょうだいって言われたの？あ、そうですね、はい、こうやって送ってって言われたの、じゃなくてイキリストがどうせ勝手に台本仕組んできてるの分かってたから、台本仕組んできてる、うん、そう、うん、嘘です。だから全然これは本当に違う、これは私がそうやってくるの分かってたから、私がネタを提供しただけ。なんでそんな苦しいこと言うの？いや、ほんまにそうなんですよ、それは違うの、ちゃんとアーカイブも出せますよ、その時何のメリットがあるの？嘘です、その時のアーカイブも出せるから。でもコウキちゃん、嘘です、苦しいね、全然。あのね、ゼロワンさん、そん時のやつもね、俺のことを潰す方法と生活保護の逃げ道っていうのが、私が花屋を潰す方法だから教えてって言っただけ。生活保護のところはもう電話しながら、そうだからポイントないっていうふうにイキリストに言ってるんです。まあ分かりました、もうちょっと俺もね、いろいろそれに苦しいよ、全然全然、全然嘘じゃないんで。あの不正受給ですよ、全く違いますから。で、相澤さんも終わり、謝罪終わりましたよ。え、あなたのタイミングで終わるものじゃない。あなたまた土下座してほしいんですか、やりましょうか。あ、やばとか、やめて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 、それは、あ、ゼロワンさんもさしときましょう。はい、もうやらないの、いや、もうちょっとやらないの、あまりにもガチのクラブの人、うん、行き過ぎるとあれだから、あなた、いや、やれへんやん、もう、ダチョウクラブやん、お前。いろんなことで察しました。わかりました。はい。はい、すいません、ゼロワンさん。いえいえ、お忙しいのに。いえ、すいません、ありがとうございます、はい。はい、あとはよろしくお願いいたします。相澤さん、不正受給あかんからね。不正受給してません。ありがとうございました。はい。ちょっときついよね。8月25日。8月25日の段階では、利益ないって言ってたんだ。だったら8月25日、8月時点では利益ないって言ってたけど、9月から利益があるって言った方がいいんじゃない？だから全部出してますって、本当に、うん、区役所に、うんうん、でこれはイキリストがネタ欲しがってるの分かってたから、イキリストに嘘をついてるの、私が。これは本当にそう、これが事実。これはイキリストも知ってるっていう。知ってるの？もうきつくない、そんな自分にデメリットなの？あ、じゃない、本当に嘘じゃない、これは。私自枠で説明もしてる。何の説明？アーカイブありますよ。何の説明よ。だからイキリストにそうやって答えたのは、イキリストがネタ欲しがってて全然やり取り終わってくれへんかったから、そういう風にあの餌を撒いたって言ってるの、ほんまにそうやから。しかもお互い約束してやったってこと？あ、違う違う、台本じゃない、じゃなくて、うん、台本ではない、意を組んでっていう。じゃあイキリストがなんか花屋と台本組んできたのが分かってたから、私が違う餌を撒いただけ、あの人の思い通りになりたくなかったから。今イキリストも知ってるんですか？だからイキリストもそれを分かってますよ、私の配信見てる。ん、だからイキリストはそれをソースソースって言って生きて出してるだけ、イキリストやからね。
2人の台本だったってこと？台本じゃない、向こうが変な台本組んできたから私がその台本崩すためにやったんです台本崩すために台本をする崩すために自分のメリットがない、イギリスの思い通りにはなりたくないから、思い通りになっちゃうじゃん。いや違う違う、そんな餌を撒いたら、それだからそれはそれでいいんですよ。だって第二次キリスト大戦始まると思ってたんやから、この時は第二次キリスト大戦、第二次キリスト大戦っていうことは、その相沢さんはその場合によって、時と場合によっては嘘をつくっていうことですね。すべてだから、まあそうですね、自分が自分のねプライベートとかでさらさなくていいことは普通に嘘つきますよ。今までね結構嘘をついてきました、つきましたね、いろいろね、うん、はい、たくさん嘘ついてきました。で今日はこういう機会でね、うん、まあ、嘘なくやっていきますのがもう全ていいよ、ね、だからそれはゼロワンさんと約束するじゃないですか、うん、でももう過ぎたことをこれだけ蒸し返されても意味がないでしょ。だからその今まで嘘をつき続けたことに関しては、うん、全部謝りません、ね、それは全面的に本当認めてくれる、うん、はい、もちろんもちろん、リスナーさん、うん、認めるって、うん、虚言もあったっていうことですね。そうですね、もちろん、はい、誰かを守るための嘘もあるし、はい、誰かを守るため、あのダーの件に関してね自分大事な人の件に関して自分を守るための嘘、うん、でその嘘を守るためにさらに嘘、うん、ね、嘘つきってそうだからね。そうですね、嘘つくと止まんないですね、うん、その嘘を守るためにさらに嘘つくでしょ、うん、で政治に電話して何を聞くの？政治はかかりたくないって言ってるんでしょ、うん、もう配信通して全員に謝りな、政治にも。あ、これでですか？これはそうじゃん。誰に？政治さんと誰？全員だよ、リスナーさんにも。あ、リス、あ、まあ、それはそうですね。もう嘘をつき続けたわけでしょ、うん、あのいろいろな嘘をついて本当にあのリスナーの皆様、配信者の皆様、うん、申し訳ありませんでした。今日からあの嘘をつかずにちゃんと事実としてやっていきますので、うん、よろしくお願いいたします、うん、リスナーさん、一回こうやってね謝罪したことなんで、もう無理な人は無理でいいですよ、うん、そうですね、無理な方はもう無理でいいです、はい、自分で配信つけて、私の招いたことなので自業自得です、うん、はい、でも申し訳ありませんでした。もう自爆でもやめてね、本当に。あ、もちろん自爆でも、うん、じゃあ一曲歌いますか、締めに。いや、ゼロワンさんが、コウキさんが、いや、私歌わないです、うん、え、つぐない、歌わない、ここでやっぱ歌わないとプラチナプラスになれない、ちょっと悪いとか、じゃあつぐない歌ってちょっといいですか、うん、何、うん、今まで嘘をつき続けた女が一曲歌います。何を歌うんですか、ゼロワンさん、何の歌がいいんですか。ん、いや、好きな歌歌って。いや、好きな歌はない。で次、トシさんのコーナーもあるしなので、いい時間だしね。あ、そうです、うん、ありがとう。で、コキちゃん、今日誰か連れてっていい？家、誰をですか。家に連れて行ける人。あ、無理です、無理です。家は無理、男性無理です。そう、あの、連れて行けるのは彼女だけ。ああ、まあ、うん、私あの好きな男しか家に入れない。あ、本当、はい、俺ならいい。いや、ちょっとまだそういう感じ。俺じゃダメか怖い怖い怖い。もういいです、あのモテモテなんで、私じゃなくても、私じゃない、嘘つきじゃない女がいいと思います。本当だよね、はい、うん、じゃあ1曲お願いします、うん、締めくくりです。はい、全て嘘を認めました。何歌うんですか。でもこれは本当大事よ、よく俺認めて謝ったと思うよ。ありがとう、うん、すいません、お時間でも、すいません、皆さん、90%これからも嘘つくと思う。うん、それは 10% ぐらいしかないと思うよ。そう思わないもんだ。今までやりましたからね。でもその 10% になれたら、うん、プラチナプラスになれると思う、うん、確かにね、自分よく見せたいしね、恥ずかしい、かっこ悪いこともあるよ。ただでも嘘はついちゃダメよ、うん、そうです、ほんまに、うん、何を歌ったらいいんですか、私で本気で嘘をつき続けるなら、うん、突き通してね。そうですね、うん、それはそうです。やっぱ俺とかイキリストみたいに上手くならないと、うん、そうです、嘘が、はい、ね、でそこ前の能力ないよ、うん、そうです、コウキちゃんは、うん、言っとくけどプラチナプラスは嘘つきだらけです。ただ嘘がうまい、うん、嘘が、うん、他の人は悪い気にならない。この人は嘘下手です、うん。
じゃあ一曲お聴きください。何がいいんですか。で、照れずに本気で歌ってね。これもう締めくくりだから。何がいいですか、本当に。誰かなんか好きな歌ありますか。入れるけどぐらいの話ですね。パチおじさん誰が好きですか。で、誠司が直接謝ってほしいんだったら電話するよ。で、電話してきてください。待ってるよって言うのは電話してきて受け付けます、すべて。もう今もう認めてる状態だから。いっぱい言ってるよ。もう、うちの子いっぱい変えちゃうから。償い分かんないけど。償い分かんない。で、元クラブ元でしょ。いや、それは本当。それは、お前、嘘ついた。え、本当ですよ。え、どちらのクラブ。あ、本通りの。どこの。新地の、あ、山崎。山崎。コーダビルの。コーダビルの。よーペラペラ出てくるね。そう。大手の大手ですね。大手の大手。え、はい、クラブ？はい、ってことは山崎。キャバクラの上？そうです。高級クラブ。座ってな何万円の。なんかノエルと2つあるでしょ。で私は帰りクラブに、ね。うん、どうした翔平？ミゼルバー出禁になったよな。インフォ全体で金食らったよな。あ、今キャストとしては出勤できないのが本当ですね。あ、働いてるところは女の子を紹介はできますけど、まあ私はキャストとして出勤できなくなりましたよ。でイギリストが電話をかけたせいで。あ、もともと働いてるクラブでってこと。あ、クラブじゃない、ニュークラブ。ニュークラブ、キャバクラの高級バー。キャバクラの高級クラブじゃなくて、私が、19から、27まで勤めてたのは北新地で、24から27までが山崎。まあ確かにね。大丈夫大丈夫。これちょっとまずい、まずいね。発作出てるから。うん、大丈夫大丈夫。震えてるから。これは危ないわ。ちょっとマリオ、はい、空気変えるから、ダンシングヒーロー入れたらって。あ、わかりました。うん、八王子に。キャッツ多いから、うん、もういや、トシちゃんしかおらんねんて。ほら、歌えよ。うん、今、空気変えないといけない。トシちゃんしかおらん。ダンシングヒーロー。変えれんのは。誰か、誰歌んの。トシちゃん。誰、あんたら歌ないから、この待ってくるんだけど。一緒に歌うよ、これ。大丈夫、ボイ。そしたら、気がつねえかちょっと、あんまりね。気がつねえか。ありがとうございます。しばしお楽しみください。八王子で、ダンシングヒーロー。味気よなんて誘ってもくれない、キャンドルライトが素敵な夜よ。あいさん、これ聞いて、これ聞いて、これ聞いて。ガラスケツなら星屑に変えて、真夜中のメリーゴーランついていきたいの、今夜だけでも深夜でも冬のトップみたい、ロマンティックを探れて Do you want to hold me tight? おっときどったシンデレラボーイ。 Do you want to hold me tight? 金のシューズで踊って。 Do you want to hold me tight? よっしゃー！どっしゃー！私は6000人見てるよ、6000人。君が好きじゃなくて抱きしめてもくれない、不思議色の辛い素敵な夜よ、瞳に溶かすの誘惑の星座、二人だけのパラダイス。うん、分かったぞ。とりあえず行って。うん、とりあえず行って。今夜だけでも新鮮な子。八を変えられる。熱いビートを流して
Do you need a holding time? If I'm calling you, she's in the boy. Do you need a holding time? You may not be the old, he got it there. Do you need a holding time? I could, I could kill. ただのいじめ、無理無理無理、いじめ、ただのいじめです、もうこんなのはいじめ、ほんまにいじめ、ただのいじめ。だから言ったでしょ、あの子は怖いこと、すっごいあの子は怖いこと、すっごいあの子は怖いこと、すっごいあの子は怖いこと、やめて、ただのいじめ。だけでも、信じるだけで冬の歌を歌い、こいつを奏でて、冬の歌を歌い、あくくく、あと、あかく、日が立ち出して、もっと、もっと、もっと、あつく、あつい糸を、流して冬の方を見たい。ありがとう。よっしゃー。振りじゃないのに。タクシー代いくらかかったん？5000円か。あ、本当？マジか。まあいいか、自腹で。いや、いいよ、5000円払ったるわ。で、かやちゃんってやったって本当？誘われたの？あの最初配信でノリで、あの、あ、こんなにいいです。お釣りある？はい、あります。うん、あ、2000円しかないんで、あ、もういいよ、2000円でいい。ありがとうございます。ちょっとぐらい。領収書。うん？領収書。領収書ちょうだい。はい。で、今日は何？どうすんの？いや、まあ、配信はね、まあ、ついてないから。どうする、みんな。山田だね、ここで。ありがとうございます。山田、スペシャルゲストを用意してる。スペシャルゲスト用意してるって、みんな。可愛くない、この子。かやちゃん、こんな可愛いことやってるの？なんか動画で可愛いんだけど、相川さん、昔とか普通に仲良くはできないの？私はできます。できる、うん、うん、リーダー外行ってきて、夏希ちゃんが私は仲良くできる。了解です。やっぱお互いふわっち配信者だから、名前も絶対コメントでいっぱい出てくるし、多分、うん、負けたくないんだよな。ライバルだと思ってんじゃない？私思ってないです。いや、こうきちゃんがで、この前なんかリスナーも争ったんでしょ。ライバルで思ってんじゃない、きっと。うん、負けたくないんじゃない、多分。あ、どうもどうも。あ、花火ありがとうございます。ありがとうございます。あの、私、または緩くないですか、ジョヨワさん。緩いよね。早くさんは、早くさんだけ、早くさんに似ていて、うんうん、すごくタイプです。あ、早くさんタイプなの？はい。今はもうパル推しじゃなくて、かやちゃん推し？パルさんは、うん、命の恩人です。かやちゃんがタイプ。かやちゃんモテるね。この写真を、この前も、襲われてたからね。元婚約者。これ似てる、していい？あ、トイレから出てこない。トイレから出てこない。倒れてんじゃない？いや、配信見てる。こうきちゃん仲良くできるって。どう？2回も邪魔されてるの、夏木。何、ゲスワンをってこと？でも虚言、今までの虚言認めたから、まあ、これからだよね。うん、
とりあえずお灸忘れたよ。私も行っていいですか？いいんじゃない？もう来たら。俺でも適当に帰るで一人で。知らんよ俺も。急に帰りたくなったら帰るから。最近あのコウキちゃんとはね裏腹に夏希人気が来てるんだね。そんなことないです。夏希ちゃん人気。リスワン取れたの。1回目のリスワンも2回目のリスワンも。ちなみにゴールド何？ゴールドです。ゴールドか、はい、ゴールプラとゴールドやっぱライバルなんじゃない？ライバル。いや相澤さんの方が顔も綺麗だしトーク力もあるしリスナーさんを大事にしてるから。私はそこは認めてますよ。謙虚だね。私がリスワン取れたのもあの大手の火薬さんとか誠治さんとかアイラさんとか花屋さんのおかげなんで、私の力じゃないんで本当に。つかパチオチまだ歌ってる。あれダメだわみんな調子づいちゃったわ。うん、調子づいちゃった。で今日は協力しなきゃいけないのはリタは大変なの分かってるけど、パチオチ家まで送るの大変だからね。これみんなでやらないといけないから。で俺はもうね謝ってもらったから、うん、配信つけな、うん、流してあげるよ。マセイさんとイマルちゃんのこと、いやもう俺みんなにもう謝らせたからいいんじゃない？そこまで全部はちょっと首突っ込めないわ、うん、で現状まとめると虚言癖だよ。もうはっきり分かった、うん、あれはね虚言癖でした。今後はちょっと一回ね、チャンスあげてほしいけどね、チャンスをね。で変わらないならもう俺ももう救えない。でもタイトル救えないなっていうし。お疲れ様です、社長。山田来た。うんこ食い来た。ちょっとうんこ食い来たから、うんこ食いの枠行くか、みんな。社長先生、昨日先生でした、うん、じゃあ、状況報告するよ。ねえ、状況報告するよ。まず、トイレに立てこもり事件発生。コウキちゃんね。で、夏希と、まあ、夏希は仲良くできるって言ってるからそこをまとめるのと、あとパチオジを帰らせなきゃいけないでしょ。うん、いい？山田、聞いてる人の話。聞いてる、ちょっと待ってください。ねえ、ちょっと待ってください。で、あと、コウちゃん、ジジ、リタ、もう完全に火が当たってない配信者いるから、そこら辺もちょっとスポットライト浴びせてあげて。はい、うん、了解です。僕リタ君は好きです、放送見てます、うん、ありがとうございます。ということでもうね、うんこ食い来たんでうんこ食いの枠移動してください。ありがとうございます。夏希ちゃんも枠つけな、うん、もう誰がつけててもいいじゃん。はい、相澤さん以外やったら。じゃあリスナーさんありがとうございました。お疲れ様です、はい、ありがとうございました。リスナーさんどう感じるか分かんないですけど、一応謝罪はさしたんでね、はい、お疲れ様って言ってほしい。何だっけ、まずで皆さん明日養父の誕生日会行きますんで、でまあ誰が来るか分かんないですけど、パルとかセイジ来るのかな。それも皆さんおめでとう、つか日付変わってるから養父におめでとうお願いします。はい、ありがとうございました。皆さん養父の誕生日おめでとう。昨日言ったけどな。また何かあったら連絡ください。はい、あと山田の枠行ってね、うちのバイトリーダー。ありがとうございます、うん、で、なんかイベントアイテム投げてあげてください。あ、いいです、もうそうだ、もうそれはおこがましいです、おこがましい。